2018年10月16日火曜日、そのうおんちゆはまちなかでまつしなつたさおのさきにこすぶ。そのうおんちは町中で待つ、しなった竿の先にコップ。そのうおんちは町中で待つ、しなった竿の先にコップ。昼ご飯を食べるために散歩していたら、前の方から釣り竿が垂れてきて、なんだろうと思って竿の先を見たら、コップが吊るされていた。パンとかグミとか何か餌が吊るしてあるのではないかと思って釣り人を見ると、おーいおーいと言って手を振りながら私の顔の前で竿を上げたり下げたりして、おじさんは海の外で獲物を待っている人で、私は勝手に海の中を泳ぐ魚だった。ちょっと気になったけど、それには釣られず、レストランから出た後、あの前をまた通ると、おじさんは自分の段ボールに竿を立てかけて眠ってしまっていた。もしこういう時に連れて起きた後、どんなリアクションをするのか気になったけど、私はまた釣られることなくその場を去った。少し時間が経ってから、ボーダフォンみたいな印の書かれたコンビニみたいなところにオレンジジュースとサンドイッチを買いに行った。また釣り人の前を通ったけど、もうおじさんはいなくて、明日も来るのかなと思ってしまって、しばらく魚の気分のままだった。漁師さんのことを沖縄の人はウオンチュと呼ぶんだっけなと思いながら、帰って調べたらウミンチュだった。今のが朝倉千恵子さんでした。朗読してくださいました、ありがとうございます。ひろみさん、つながってますか？はい、はい、すみません、まずうちのパフォーマンスを見てもらいました、ありがとうございます。はい、はい、そう、去年あのひろみさんのね、早稲田の授業にお邪魔した時にびっくりしたのが、あのなんか授業始まって、まずオープニングアクトみたいな感じで、なんかギター持った男の子があの替え歌、自分で詩を書いたのを替え歌に乗せて、あの時何だったかな、しかも中原中也オマージュでなんかね、やってましたよね。あれジョーですね、ジョージョー、うん、さんね、うん、伺ったらなんかその時だけかと思ったら毎回あれが定番ということで、なんか授業でオープニングでギター弾いた男の子とか、まあ、他にも朗読をしたりするということで、これはなんか授業なのか何なのかと思って初めてね訪れた私をびっくりして、なんか授業、もちろん授業なんだけどね、朗読が間に挟まったり、なんか演劇のような空間でもあり、これは一体何なんだと思って非常に楽しかったです。なんかその時のことをふと思い出して、ちょっと今日あれをあのパクらせていただいて、今オープニングにオープニングアクト、はい、うちの朝倉千恵子さんにやっていただきました。で、まあ、さっきちらっと打ち合わせで説明したんですけど、このラムイ アソシエーションっていうのが、あの映像ドキュメンタリーを学ぶ人たちが、一度学校を出た人たちとかなんですけど、社会人であったりすでにアーティストとか、まあね、テレビ業界とかで活躍してる人もいるし、がなんか改めてあの映像とかドキュメンタリーについて学ぶ場というのに今日、伊藤さんに来ていただいて、あの映像ドキュメンタリーのやってる人たちの視点で伊藤さんの作品を読んだら、またちょっといつもと違った視点も見えてくるんじゃないかなとか、まあこういった場であの伊藤さんに改めて作品も朗読してもらったりとか、あの制作過程についてお話ししてもらえたらなんていうふうに思って今日来ていただきました。よろしくお願いします。よろしくお願いします。で、あともう一人、うちの
ラムアソシエーションの、プロデューサーである桂英志さん、カメラ回して。マイク入ってる、はい、よろしくお願いします。何か言うの？桂さんも何か一言僕はこのラムアソシエーションっていう、いわゆるノンディグリー、東京芸大の、映像研究科の、ノンディグリープログラムでやっているその、プロジェクト、広い意味での教育プロジェクトの、事業代表者として、これ文化庁からお金もらってるんですけど、文化庁から、もう何年目 ?7 年ぐらい、このプログラムやってるのはもう7年ぐらい経ってます。でその間にいろんなテーマを、毎年のように起きながら、でも基本的にはリサーチ、そのいわゆる芸術的な実践におけるリサーチっていうものはどういうものかっていうことを、学校出た人、すでに活躍、映像作家として活躍してる人とか、アーティストとして活躍してる人とか、それはいわゆるアートの、そのオーガナイザーをやってる人とか、そういった人たちも、入ってもらって、研修生として入ってもらって、そのリサーチっていうものがどういうものか、それからそのそれぞれの人たちがリサーチでどういうふうにやっているのかっていうことを共有しながら、なんかどっか行っちゃったけど、聞いてるんだろうと思ってそのまま喋りますが、で結局今やってること、7年目にしていろいろな形を変えながらやってきてるんですけど、今のスタイルは、フェロー と、インターンと、それから研修生と、大体3つの、集団で、総勢も過去に参加した人たちもそのままインターンとして残ってたりするので、総勢もう70人とか80人とかの、大状態になっちゃって、映像研究科本体より大きくなっちゃうんじゃないかっていうぐらい の、 規模の今、プロジェクトになっています。それで、今は7人のフェローの方々がそれぞれの、プロジェクトのテーマに沿ってワークショップをやったり、研究会をやったり、それから制作の相談会をやったりしながら進めていってもらってます。で、この、テーマを担当しているのが、蟹江那覇さんで、で、蟹江君は去年からトラベローグ、どちらかというとその紀行文とか、旅の記録みたいなものとか、紀行文みたいなものを、みんなとこう書いたりしながら、本としてまとめていくっていうようなプロジェクトを、去年からやっていて、でその流れで今オープンレクチャーとしてこういう形で、伊藤ひろみさんをお迎えして、っていう段階ですね。はい、はい、そうですね。映像ドキュメンタリーということを作っているんですけども、主に、そんな中でやはり今カメラとかの性能もすごく良くなって、いくらでも写真も撮れたりしてしまう中で、どういった映像の記録の仕方、旅の記録の仕方っていうのがアクチュアルなものとして今表現できるかということを考えたときに、やはり一つ言葉の力というのがすごく求められている気がして、映像にかぶせていくものだったり、映像をそもそも撮る際のコンセプトであったりすると思うんですけど、そんな中でいろいろ紀行文とか紀行文学みたいなのも改めてみんなで集めて読んでいったりしたときに、一つ伊藤博美さんの作品っていうのはドキュメンタリーとか旅のドキュメント、紀行文学という
側面から見ても非常に独特で面白いことをされているなということに改めて分かって、で今回なので、あの伊藤さんの制作方法とかっていうのもお聞きできたらなというのと、あと私も伊藤さんの朗読なんかも何度も聞いていて、あれもぜひ聞かせていただけたらなということで今日あの来ていただきました。よろしくお願いします。よろしくです。何、制作の秘密を語るの？はい、そうですね業務秘密ですよ。はい、ここだけの、はいそうだからあのね、新刊のまた道行き屋っていうのがこれが素晴らしくて、もうこれもまさに私たち今回あの、ラムアソシエーションっていう機関がポストドキュメンタリーみたいなのを一つキーワードにしていて、まあなんか現代ならではのドキュメンタリーのあのあり方みたいなのを探っていってるんですけど、で今回のイベントもポストトラベローグなんていう言い方をして、トラベローグっていうのがまあ旅の記録紀行文みたいな意味になると思うんですけども、それのポストトラベローグとは何かっていうのもちょっと問いかけながら今日のイベントやっていきたいなと思ってるんです。まあ一つなんかその回答はもう伊藤さんがやられてるお仕事っていうのがポストトラベローグなんじゃないかっていうふうに私は考えていて、もうこの道行き屋っていう作品もあの伊藤さんこれ日常のことを書かれてるんですよね、主に熊本と東京を行ったり来たり、うんうん、でご近所のあのお山の名前が何でしたっけ？辰田山です。辰田山、うん、辰田って濁るんですよ ね。私も分かんなくて辰田山、辰田山とか言ってあの叱られております。辰田山、うん、ね、犬を連れて散歩されてるの近所の、まあ言ってみれば近所のお散歩だと思うんですけども、それがなんかいつやら神話を描いてるようなものを読んでる気分にこちらがなったりとか、あるいはね、私この中でもみんな好きなんですけども、すごくね好きな一編がね、あのあれですよ、あ、山の体とかが辰田山の話ですよね、あのモノレールの話、あ、荒野って読んでいいんですか、これ荒野って読むんですか、うん、何でもいいんですよね、私荒野って言ってるんですけど何でもいいよね、実は私自分で荒野にモノレールってつい読んじゃうんで、うん、荒野にモノレールというね、これもまた本当に心底私驚いて、あの羽田からね浜松町に行くモノレールの、まあ、本当ある意味小さなあの旅行する人にとっては日常乗るような描いてるんですけど、それがあのアメリカの荒野の光景と二重写しにされて、すごい映像が読んでる私たちの中で流れるんですよね、見たこともないような。これもなんかもう本当ボケーっとモノレール、この同じモノレールに乗ってた自分がなんか完全に詩人として負けたなというふうに思って、悔しかったぐらいの一編だった。ありがとうございます。なんかね、そのラムアソシエーションではあの、うん、映像ドキュメンタリーで、まあ、そのリサーチっていう話をさっき桂さんもしてくださったんです。結構いろんなところに旅行に行ってみんなで、うん、例えば去年なんか奄美大島に行ったり青森に行ったり、その前の年は台湾に行ったりとか、まあ、みんなで行ってリサーチしながらあの現場でね撮影したり、そのコミュニケーションしたりしながら作品を作っていくってことをやってたのが今年この状況ですよ、うん、これで全く移動ができなくなってしまった中で、あの今年できる表現を模索しているんですけども、まあそんな中でね、一つあのやっぱり自粛っていう中で近所の散歩ぐらいならまあできるみたいな段階の時に、僕伊藤さんの作品改めて読んで、なんか東京シリーズみたいなのも初期にあるじゃないですか、まあ、今回のもそのモノレールの話もあったり、なんかあの青梅っていう最初期の詩集なんかで、ね、駒込のあたりっていうタイトルのとか、なんか私たちが結構よく知っている東京の近所の話がまたこれもなんかその具体的なロケーションなんだけども、うん、それがまさにトラベローグになっていて、読んでいくうちに異世界に誘われていくみたいな作品群が、またこの自粛下であまり東京から出られない私たちにとってもすごくヒントになるようなドキュメントの仕方、伊藤さんこれだから10年前にすでにやられていたっていうのが、うん、そうですね、すごい思いを、うん、しております。なのでなんかね、はい、今回を機会にまた
また今回に向けて皆さんね伊藤さんの作品読んでくれてるんですけども、なんかねあの皆さん今日読んできた子たちも集まってるので、ちょっと彼らとも生徒みたいなものです、あの早稲田のちょっと対話していただけたらなとか思って。はい、何でもやりますよ。え、今するの対話？あ、まだね大丈夫ですよ、うん、はい、なのですいません、なんか私たちばっか喋っちゃって、あのもう今日ね伊藤さんのファンの方がいっぱい見てくださってるので、どうしようかな、まずはなんか今ちょっと話に出させていただいた道行き屋でも良いですし、青梅とか、あるいはねあの私たちのこのラムアソシエーションのこの今来てるスタッフの中でもすごい人気があった河原アレクサとか、これもまさにあのトラベローグですよ、うん、なんかこの辺りでちょっとひろみさんが今ちょっと読んでみたいなって思ってくださったの。じゃあこれ今あのカニさんが言ってくれたやつを読もう。あ、お願いします。まず全く今の状態なんですよね。で私の問題はこの道行き屋にしても、それから切腹校にしても、小玉草玉っていうのもやってるんですけれども、全てなんかエッセイと思われていて、でそのそこが時にはあのまあこのこれはね、河原アレクサはエッセイと思われないんですけど、トゲ抜きなんかはやっぱりエッセイと思われたり、なんかもう自分がやってる文学っていうのは何なんだろうみたいなところがあって、で自分としてはもうずっとやってることは同じだと思うんですけどね、なんかその受け取られ方に不満がいつもあるんですよね。あ、まさにね、道行き屋も私某大型書店だったんですけど、うん、女性エッセイみたいなところに入ってて失敬なと私思いながら、違うでしょうみたいに思いましたね。なんかでも、うん、あれですね、またひろみさんのは確かにジャンル分けがもう不可能みたいにはなってますよね、うん、ですね。でもないし、詩でもありエッセイでもあり、あの前回のね切腹校みたいなのはあの 評論でもありながら、しかもエッセイっていうなんか総合芸術みたいになっていて、もうなんかひろみさんの作品でしかないような境地。でもこの間後藤明誠とか読んだら、はい、知らなかったんですよね後藤明誠で、仕事で読まなくちゃいけなくて読んでみたら、なんかやってるじゃん、エッセイか小説か分かんなくて、で引用があって、で古典の引用があってっていう感じで、私がやってきたことなんか何十年か前に誰かやってたわみたいな感じでしたね。がっかりしました、あれは。でも素晴らしく良かったの、それが。なんていうことを言いながら、今とにかく大学が来週から始まるんですよね。でもものすごく今私ね鬱なの、もう行きたくなくて行きたくなくて、大学が始まってほしくなくて。10月1日ですね。あの来週なんですよ今年は。だからもう本当に気が重くてね。でも今回いいのはとにかくオンラインで行かなくていいんですね。で大学に行かなくていいっていうのはもう3月からずっとこっち行かなくていいじゃないですか。で、まあ、周りを歩いてるわけなんですけど、やっぱり今まで私はこの動くっていう、移動するっていうことでエネルギーっていうのをこうゲットしてきたから、こういきなり動かなくなってしばらくは良かったんですけど、なんかこうねあれっていう感じになってて、それで1週間前に衝動的に猫を飼い始めたんですよ。と猫がね、うちの中でもうねすごいの、犬って全然動かないんだけど、猫がうちの中でもうわーって動き回って、もう登ったり降りたり登ったり降りたり、なんか移動って大切ですね、生きていく上で。本当にそう思いました。ところが春学期が終わる数週間前のことだった。羽田に着いて久しぶりにモノレールに乗った。それがたまたま戦闘車両だった。そして私はそこで見た光景に魂を飲まれるような経験をしたのだった。戦闘車両の正面の窓、運転士の肩越しにモノレールの線路が伸びていた。線路は上になり下になり続いていた。モノレールの線路に並行して高速道路が伸びていた。道路は上になり下になって続いていた。モノレールの線路が上になり下になり、川を越えていった、橋を越えていった、道路を越えていった、行く手に東京の街が迫ってきた。モノレールの線路がそれを切り開くように続いていた。荒野に岩山がそそり立っていた。
車でコーナーを曲がると大きい岩がこっちを押しつぶさんばかりに迫ってきた。あの時と同じように大きいビルがこっちを押しつぶさんばかりに迫ってきた。ビルの素通しの窓の中にはコヨーテたちが何千匹何万匹と隠れ住んでいるのが見えた。暑さも寒さもない、風も吹かない、山よもぎも匂わないところで日本人の荒野の生活を繰り返しているのが見えた。春学期が終わる数週間前にモノレールの先頭車両に乗ってそれを見てから春学期が終わるまで私はモノレールに乗り続けた。この私、年取っているとも言える年頃のこの女がモノレールの先頭車両の運転席の真後ろに幼稚園児みたいに陣取って仕切りのガラスに張り付いて伸びていく一本のレールの先を凝視した。はい、キョビットでした。ありがとうございます。これ本当にやってて、私あの今ほら私ね、これがゲットしてから全然違うんですよ。あの iPhone ってやつなんですけどね、これで写真を撮るんですよね、はい、でも今までカメラなんか触ったことないのに iPhone 持ち始めたらこれでもうねガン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 撮るんですね。でその見たものであっと思ったら撮るんですよ。でそれって80年代に荒木さんとそれから菊あのレイアウトは菊池さん、菊池信義さんがやってたんだけど、で編集者は樋口良純さんだったんだけど、でその荒木さんと私がねあのコラボやったんですよね。その時に荒木さんがねしきりに私にね写真撮れっていうのね。で実際こんなねあのなんていうのバカチョンっていうのあの当時あれを一個私にくれたりしたんですよ。これあげるから写真撮れみたいなこと言われて、でも全然撮らなかったの。ところがこの iPhone よ、なんかもう本当に何でも撮りたくなっちゃってて、それでこの時もモノレールに乗って通ろうと思ったんですよ、この東京が迫ってくるところを。ところが一番後ろに乗っちゃったんですね。それで私荷物があって、このおばさんでしょ、で止まるたんびに後ろに走っていくんですよ。でまたその走ってる間そのモノレールの中を後ろに歩いていって、それでもうこう待ってて、そして駅でもってガーッと走ってまた後ろに行きって、とうとうあの一番先頭に行って、そしてこうやって撮ってなんてことが何回もありました。はい、なんかあのアートのパフォーマンスみたいなことを誰か見てればねあの映像撮られました？映像撮られます？映像って動くやつですか？はい、いや全然全く興味ないですね。あのね、うん、あの写真が面白いのはそれでいいと思うんですけど、うん、映像を撮り始めるとまたちょっとあの iPhone の使い方変わってきますね。まあ、時々間違えてねジャーって撮ってることがあって、でもなんかなんだろう、そうですかね、私ね、うん、ちょっとね ADHD だからね見てらんないんですよたとえね1分とかのね映像でもなんかもうなんかやりながら見てなくちゃいけなくて、で写真ってパッと終わるでしょ。いや1分長いですよ。長いですか。長いです、長いです。あの iPhone で撮るのにあの大体こう最適な時間って5秒か長くても15秒です。あ、本当に。そっちの方が面白いものが撮れます。うん、そう、映像でこう。はいはい、そうですそうです。今度やります。ええ、それでね、うん、カメラを動かさないでできるだけ撮る習慣をつけた方がいい。え、じゃあこうやっといて。はい、あの撮りたいものがあったらそのままこうやってあのとにかく。自分が動いて。自分はあんまり動かずに人なんか動きをまず見て。思ったものをあのそのまま黙ってこうやって撮るっていうことですね。へえ。15秒とか。へえ。後で見た時に面白いものが撮れてます。ちょっとやってみます。カメラを動かすと、うんうん、ダメです。カメラを動かすっていうのは動いてるものにこう、ああそうです、撮ってってことでしょ。カメラに入ってくる来てくれるものをこうやって捉えるっていう感じの方が面白いもん、うん、なるほど。それはどうしてですか。なんでそっちの面白いの。多分ですね、もともとその映像っていうのは固定で撮るっていう、まあ、映画でも、うん、あのカメラが動いてることって少ないんですよ、うんうん、つまり我々が映像を見てる経験はカメラ固定のものが非常に多いんですよ、うんうん、
なので、動いてるものがカメラに入ってくるものの方が、非常に経験としては非常にこう親和性が高いんだと思うんですね。あのほら、はい、昔ね鈴木シュレアスさんとかねやっぱり固定、はい、ずっと固定して映像撮ってましたよね。はいはいはい、あの作美さんなんかもそうじゃなかったかしら。はい、なのでやっぱり何ね、カメラの固定っていうのは割とオーソドックスですけれども映像にとっては王道なんですね。だからカメラを固定して、動いてるものを、読み取るとか、それから、カメラの中にフレームインしてくるものを、動きを楽しむとか、そういう何にも面白くないもの、なんかこれを撮りたいと思わなくてもカメラをずっとこうやって構えてて、たまたま入ってきたものがあったらそれを撮るっていう。あ、そうですね。あ、面白い。何もいなくても、5秒とか15秒したら例えば鳥が飛んできたりするかもしれませんよね。そっちのなんていうかこう出会いみたいなものがの方が後からこうやって見て、ああなるほどみたいに思うことの方が多いです。なるほど。あのね、うち夏になるとね、うちの周りでツバメのねぐら入りっていうのがあるんですよ。でツバメが何番場とこうね、こう本当に宙を舞って上から落ちてくるんですよね。で時々ね、私がこう立ってるとその周りをツバメがこうやって行くの。それが撮りたい、でも撮れない。その時にこうやって同じところを持ってもうずっと待ってて、で、ね、手でねちゃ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 ってもう押してるんですよ。そしたらその1個か2個はツバメがたまたまここを取った時に取れてるの。同じような方法、それ映像撮ればいいじゃないですか。いやん動くの興味ないんですもんこのパッとでね、その時にツバメが言ってるんじゃなくてパッとした時に本当に絵に描いたようなツバメ型なんですよ。あ、そうだ。それが撮れるとねものすごく面白いの。伊藤さんさ、だからそれ、はい、一撃屋にそれ描写されてるじゃない。あれ、ある意味伊藤さんひろみカメラで撮れてるじゃないですか、それ。それちょっと読んでくださいよ。そうなんですよ。いやでもあのツバメ型はね撮れてないんですけどね。いや本当になんかあのねツバメは面白いんですよ。日没の10分15分前、ムクドリの群れが数羽から十数羽の規模で南を指して飛んでいった。一群れ飛んでいったと思ったらまた一群れ飛んでいった。南の方角、町の中に大規模なムクドリのねぐらがあるそうだ。この地域のムクドリがすべてそうやって飛んでいった。ツバメはまだ悠々としていた。電線に止まっているのもあれば、カーモを飛んでいるのもあった。カーモを飛びながら時々ちゃっと水面に体をつけるのもあった。空の高いところを悠々と飛んでいるのもあった。ムクドリには目的地があるがツバメにはまだない、そんな印象だった。日没の5分ぐらい前になったらツバメが集まってきた。どこにこんなにいたのかと驚く数が、時間だ、ああ時間だと考えているように足原に向かって飛んでいった。そして日が沈んだ。日没の時期は調べてあった。太陽が山の端に隠れるとあたりはぐんと穏やかになり、それから数分後に私たちの見えないところで水平線に隠れると世界の明るさも質感もいきなり変化して、ムクドリもツバメも私も、ああ日没だと感じるのだった。日没の5分後、空一面にツバメが飛び交っていた。集まってきたツバメが足原の上で数百羽単位の群れを作った。時にそれは数千羽単位に膨れ上がった。東の方角に夕焼け雲が広がっている。北の方角には雲が層をなしている。そして西の方角は日の沈んだ後の空に稜線がくっきりしている。高いところにある月は半月から少し太って満月に向かい始めた月だ。空の青さが昼間の青と違う。黒光りしているような凄みのある青で、澄んでいるとも思うし、濁り切って深くて底なしのようだとも思う。澄んで濁って底なしの青い空に飛び交っていた群れが、群れのまま急降下して、足原の
野面すれすれに高速で飛んでいく様子はまるでほとばしる流れのようだった。数千羽の白い腹がチラチラした。そのまま群れはいくつかに分かれ、一つの群れがいきなり方向を変えて私の方に飛んできた。ツバメといえども野生動物で、野生の動物にこんなに取り囲まれた経験は初めてだった。密生した藪の中を歩くような、降り出した雨の中を歩くような感じだったが、あれだけ高速で群れの意思で動いていたのに、一羽も私にぶつからずかすりもしなかったのか、本当に不思議だった。日没から10分後、ツバメが足原に降り始めた。上空を飛び交う群れから数羽ずつ足原に降りていくのが、明るさの残る西空を背にくっきりと見えた。空の上で脱力した、そのまま重力に任せて落ちた、そんな風に見えた。降りるというよりは降る、落ちるで、ねぐらに寝に行くというよりは死にに行くという風に見えた。はい、ありがとうございます。見たままですよね、ある意味。すごいやっぱりカメラ的というかね、あの映像を感じますよね、なんか固定カメラ。考えてなかったですけどね、確かにそうかもしれない、うん、さっきはおっしゃってた、じゃあここで業務の、業務秘密ね、少しずつ言いますけどね、そう、さっきおっしゃってた青梅なんですけれども、うん、あれのさっきの駒込の部分っていうのは、これこういうことをやり始めた最初だったんです。で、何をしたかというと、自分が動いていくときに見てるものを見たかったの。書き取りたかったの。で、いっぱい見てるんですよ、私の脳は。いっぱい見て、本当にいろんなものを見てるんだけど、それを私が言語化するときに、何を落として何を拾うかっていうのを自分で分かりたかったんですね。それで、当時は今と違ってこんなものなかったから、このぐらいの レコーダーっていうのを、テープレコーダーっていうのを、どっかから買ってきて、それで自分が見てるものを全部吹き込みながら歩いたんです。それで、家に帰って聞きながら、全部こう手で書いて、当時は時間がかかりましたよね。で、それをやり始めた時の一つだったんですね。ですから、もう家から出て、あるいはこれは駒込に降りてから家に行くのかな。で、それを全部その道筋をこう、吹き込んでいった。で、これは実はクラスで、詩の書き方わからないっていう子に、これやれって言うんだけど、なんだかあんまりやらないのね、みんな。なんでやらないのわからない。で、今はこんなものがあって、ここでこう吹き込んだら、全部それが文字化になって、私たちがやってたような文字起こしはしなくていいでしょ？すごく簡単にできるのにと思って、なんかね、言ってるんだけどやらないのね。悔しいですね、この私の編み出した方法を誰もやってくれないっていうのは。なんでやらないんだ、ね、やれば分かんない、めんどくさいんじゃないかな。それでね、うん、これでね、同じようなことやったんですよ、はいはい、パンパスクラスっていうのが出てきて116ページなんですけどねなんかこの辺ね、ここからこの最後に至るまで、これは何かっていうとね、このこれでできなかった。まだ私 iPhone 持ってなかったし、で、娘がいたんですよ。隣に。で、日本語があんまりよくわかんない娘がいて、ひらがななら書けるの。で、私が書けって言って、ノートあるって言ったらあるって言うから、鉛筆あるって言ったらあるって言うんですね。で、私が口で全部言って書かしたの。最後まで。で、それで、ここの部分ができたんですね。で、これなんか業務秘密でした。本当、工作の秘密だよね。そして、もうちょっと聞いて。はい。その同じ子供が日本語ができない子供なんですけどね。この、こういう本があるんです。はいはい。たどたどしく声に出して読む歎異抄って、これは歎異抄を私が翻訳したんですけど、私は翻訳するときに必ずまあその相手の作品に敬意を表してっていうか、全部こう私は手で書かないので全部打ち込まないで気が済まないんですね。だから英語も打ち込むし、
古文なんかも全部打ち込むんですよね。ところがもう打ち込むのがめんどくさくて、それが誰かが読んでくれたらいいなと思ったけど、うちの中にその時日本語がちょっとでもできるのはそれしかいなかったんですよ。で、歎異抄渡して読めるとこでいいから読んでって、分かんなくなったら漢字って言ってくれればいいからみたいに言って、そしたらその子供が読みながらね、なんて言ったっけな、ここに書いてあるんですけど、なんかね、た、あ、ここどこだっけな、ここだ、ちょっと待ってね、不思議に助けま、ううって分かんない、読めてないのね、うらせて、おほせに、手はさふらへども、天、漢字、人、なほ、もて、漢字、生きる、みたいな感じでずっと読んでたのを、こう、打ってったんですよ。で、その時に私はこっちに自分のテキストがあるから、こう、聞きながら、おほせにては、まいらせどもって、こう、こう、声に出すわけ。そうすると、子供は意味を分からずに読んでるから、私は意味分かって読んでて、意味分からずに読んでる日本語の上に、意味分かって読んでる日本語がこうかぶさって、時に私が遅いよとかって言って怒ってるのね。で、それがこうかぶさりながら私の耳に聞こえてきて、ああ、なんか親鸞の声が聞こえるみたいな感じになってたんですね。ほとんど虐待みたいな。それもすごいですね。その様子を見たい、その様子をそれこそ固定カメラで映像に撮ったらパフォーマンスのね、映像作品になりますね。それがなりますね、本当にね。でも楽しかったな。だからそうやってなんかね、英語の、あ、英語、日本語のできない、あんまりうまくできないやつに手伝ってもらうっていうのが素敵なの。でこれがものすごく日本語が堪能だったら、私が考えてるように読んじゃうでしょ。そうするとそこにギャップが出てこないような気がするんですよ。で、英語を私最初に、あ、ここにないわ、翻訳した時に子供が13、4だったんですよね。で、最初に下訳させたんですよ。で、その時は彼女は日本で育ったから日本語の方が当時はまだできたんですね。で、それで翻訳をさせると、まあね、なんかね、ごつごつの日本語に直してくるので、学校で日本英語を勉強したことのない子だから、ほら、日本人って学校で勉強するとかかり、レテンみたいに英語でもね、後ろに行ってこう帰ってきたりするじゃない、Where I was eating the apple みたいな、This is apple, this is a pen とかね、Which I used when I was 10とかさ、なんかそんな時に、私が10歳の時に使ったペンですみたいな感じで戻るでしょ。で、私なんかだったら翻訳する時に頭から訳すんですね。ところが、そのうちの娘、英語を勉強したことのない、でも向こうに行って耳から聞いた英語しかできない娘が、後ろから訳していくの。そこがね、むちゃくちゃ面白かったんですね。その、ぎくしゃくした硬い日本語が返ってくるのが。それなんでですかね。なんでしょうね。やっぱりその、無意識に日本語と英語の差異っていうのを、なんか感じてたんだと思いますね。それはオラリティのレベルですかね、うん、それとも日本語の場合はこのかなりリテラルな、あれになりますよね。会話とかも割とこう学校のものもこう、朗読とかしてもこうリテラルなものをそのまま朗読するみたいなことが多いので。リテラルって何ですか。いや、要するに、文字をベースにしてるものっていうことになりますね、うんうん、ところが要するにその、発話みたいなもので、うん、なかなかその日本語のこう国語的な教育ってあんまりないですよね、うん、発話ね、ほら、ちょっと前にそれこそ声に出して読むなんとかこうとかっていうのがありましたよね、斉藤なんとかさんの、うん、だから
まあないわけじゃ。で、あのほら NHK で何つったっけな、なんかあったじゃないですか、国語で遊ぼうじゃなくて日本語で遊ぼうみたいな。日本語で遊ぼう、はい、うんうんうん、だからそんなのがやっぱあったと思うんですけどね、うん、なんでだろう。でもね、その声に出すっていう以前にその文法を日本語から英語に、あ、ちょっと英語から日本語にするときに、なんかこうジェニュインにこうレテンを打ってるっていうのが面白かったんですよね。なんか日本人の DNA がこう脈々と続いてきたから、うん、ここでリテンで、レテン、そして返りテンって 1,2 みたいにこう点打ってね、こう読んでってるその子供の頭っていうのは、それは面白い話ですね、うんうん、本当。それもなんかね、ここで固定カメラがあればパフォーマンスに行ってカニエさんが言うかもしれない、ね、うん、あの例えばあの、ノロトさんにはに入ってる意味の虐待とか、はい、あれなんかもそういえばさっき映像見られないっていうさっきあのお話されてたけど、うん、あれなんかブルース・ナウマンかなんかのね、映像作品でしたね、書かれてますよね、うん、あれはちゃんと見たんですか、それともあんま見ないで。いや、あの時はあのパリでやることなかったから見ましたよ。あれ退屈な結構長い映像ですよね。でも見なくてもぼんやり見てればいいような1時間ぐらいやってるんでしたっけ。いや、あの退屈さが面白くて面白くて、うん、いや、私ほら時代的に世代的にミニマリズムが好きなんですよ、はい、でそうするとこうちょっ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 と変わっていくあれが、うん、もうたまんなくて、うん、なんかミニマリズムってカニエさん好き？あ、好きですよ。もうでも世代的にちょっと違う。桂さん好きでしょ？もちろんそうですね。なんかこの世代でしょ、だってミニマリズムって、はい、そうですね、映像って、まあ、そのミニマリズムのところからなんか、うん、芸術なんじゃないのって思ったところがありますよね、うん、やっぱりね、うん、あ、ちなんか音楽ですよね、ミニマリズムね、あ、そう、うん、まあ時代的にはちょうどこう並行してますよね、ですよね、うん、だから私の詩もほらミニマリズム、誰かに、うん、誰かに言われましたよこれ。あ、すごいさんかな、うん、あの5分ぐらい寝てても変わらないってやつね、うん、でね、ちょっとずつ変わっていくみたいな、うん、なんかこうして伺っていると、だから映像ドキュメンタリーでの言葉ってナレーションとかになるから、あの書き言葉っていうより話し言葉なんですね、うん、っていうのが大事になってきて、でもぎっちりやっぱり文学的に書いちゃったものを映像に載せてしまうとちょっとなんか重たいっていうか伝わりづらいみたいなところがある。そういうのでもやっぱり伊藤さんの朗読をね、今改めて聞いてて、あの、うん、耳で聞いてもスッと入ってくる、文字として読んでも、まあ、文字として読んでもそれこそ今おっしゃったように音楽的になんか伊藤さんの声か、まあ他の人の声もだけど、あのひろみさんのテキスト読んでると音が聞こえてくる、声が聞こえてくる、音楽的に気持ちよくてぐいぐい引っ張られていくっていうようなところがあります。そういうのとね、映像だ、今回その、ね、企業秘密の制作の裏側も話していただいて、でも制作自体がそもそも耳に入ってきたものをなんか音を採取してやっているようなやり方をされているからこういう風になっているんだっていうのが、うん、改めてね、その創作の秘密というのがあの今明らかになりつつあって、あの非常に興奮しております。私ね、若い時に朗読っていうのを、今やった朗読っていうのは単に書いてあるものを読んだだけなんで、いわゆるパフォーマンスとは言えませんよね。で、このこれになって、なんていうの、このオンラインになって本当つまんないのは、朗読がつまんないんですよ、やってて。あのやっぱり場でねやるのが朗読は面白いんですけど、でとにかく大学出てすぐぐらいですかね、あのなんかあるイベントがあって、日大の芸術学部の若い作曲家たちが私のテキスト使ってやりたいっていうから、あ、じゃあやろうっていうことになったら、そこで朗読しろって言われたんですよ、自分のテキストを。でその時に彼らがやってるのは、いわゆるもう本当ガチのド現代枠なので、それでもってそのいろんなことを考えて、で音の長さとかなんかそんなこといろんなこと言われてね、でその時に彼らの家に連れてかれて、その時こんなこのぐらいの大きなテープだったんですよ、こんなテープない
時ですよ。で大きなテープかけてね、もう本当にビールですね。そうそうそう。でえっていう、えこれが音楽かみたいなものをいっぱい聞かされて、であれってすごく私にとって大きかったんですね。でこれも企業秘密なんですけどね。だから朗読をするときにあの経験っていうのはやっぱり大きいですよね。パフォーマンスっていうふうに考えたときね。なんか今のその例えば意味の虐待とか読んでいただけたりしません？意味の虐待ね、ちょっと待って、どっかに、ちょっと一瞬待ってくれたら取ってきます。はいはい、あ待ってます。うん。桂さんの書いてくださったのも、桂さんって朗読っていやあんまり朗読のつもりで書いてない。今回今日ひろみさんもすごい企業秘密を暴露してくださってるの。もう企業秘密なんかないからそれについてはいくらでも話しますけどね。すいません、なかったです。なかった、はい。あじゃあ私が読むのいいですよ。でもじゃあ意味の虐待。あなたは日本語が話せますか？いいえ、話せません。はい、話せます。はい、話せますけど読めません。はい、話せて読めますけど書けません。はい、話せて読めて書けますけど聞き取れません。私は良い子でした。あなたは良い子でした。私たちは良い子でした。それは良い。私は悪い子でした。あなたは悪い子でした。私たちは悪い子でした。それは悪い。言葉の習得のためには近足反復しなければならない。私は醜い子でした。あなたは醜い子でした。私たちは醜い子でした。それは醜い。私は退屈です。あなたは退屈です。私たちは退屈です。それは退屈だ。私は憎い。あなたは憎い。私たちは憎い。それは憎しみだ。私は食べる。あなたは食べる。私たちは食べる。それは良い食欲だ。私は食べない。私は食べない。あなたは食べない。私たちは食べない。それは悪い食欲だ。私は意味する。あなたは意味する。私たちは意味する。それは言葉の伝達だ。私は日本語を使う。あなたは日本語を使う。私たちは日本語を使う。それは日本語だ。私は意味を剥がし取りたい。あなたは意味を剥がし取りたい。私たちは意味を剥がし取りたい。それは意味を剥がし取る欲望だ。私はいっそ言葉をただの素材に貶めたい。あなたはいっそ言葉をただの素材に貶めたい。私たちはいっそ言葉をただの素材に貶めたい。それはいっそ言葉はただの素材だ。この辺までではい、いいでしょうか。ありがとうございます、はい、なんか人が読んだの初めて聞いた。あ、緊張しますよ作者の前で。これほらいつも私実はこのあんまりいい詩だと思ってなかったんですね。で文庫に入れるときに落とそうかと思ってたんですけど、むしろ関東にね第、うん、ね一編目に入ってて、それはねジェフリーのおかげなんです。ジェフリー・アングルスがこれを翻訳して、うん、で2人で読んだら面白かったんですよ、うん、だからいつもこれはジェフリーと2人で読むっていう感じですね。あの掛け合いの、ね、デッドヒートみたいな英語と、うんの朗読もすごい面白いです。いやジェフリーは面白いです。ジェフリーのいるあるなしでなんか自分の世界が全然違うんですもん、うんうん、あれは本当デュオっていう感じのね、なんかジャズとかでなんかギターとピアノが2人 で、うん、でなんかやっててなんかヒートアップしてねえ本当にすごいですねあれね。あんな朗読初めて、カノコ殺しも2人でやるんですけど時々うん、私がいつもリードするんですけど時々変わっちゃうんですよ、うん、でジェフリーがリードになるので、私がついていくみたいな時もあってんでまた私に戻るみたいな。だから本当にあれはうまくいった時は面白いですよね。つまんない時はあるんだけどね。あ、じゃあね、今日ね、今日うちの生徒で一人、うん、ニューカレドニア出身のね、はい、フランス語が母語ですか、紹介します、させてください。シェレンバームゾエさんです。あ、マスク取っていいよ、うん、こんにちは。こんにちは。
彼女ね本当に映像作品とテキストとインスタレーションみたいなアートをやってるんだけど、うん、まずねテキストが本当素晴らしくて本当詩だっていう感じで私しびれちゃって、朗読もねすごくよくてね、日本語もすごいお上手だしフランス語と日本語と両方で読むんですよひろみさんも英語で読んだりもしますか？しますね、うん、私の場合その英語の人たちが読むようなこう、うん、ほらこうなんかリズムがあるじゃない英語の人たち、はい、あれができないのでかえってなんか英語に、うん、いつも苦労してる英語に、うん、こうなんだろうリベンジしてるような感じがしますね。うーん面白いな。ゾエさんも日本語でその映像作品にナレーションを日本語とフランス語で入れて、うん、で多分フランス語はすごくねナチュラル流暢なんだけど、うん、日本語は少しやっぱりそれに比べるとつまずきがあるんだけど、その日本語の朗読がまたすっごくいいの、うんうんうん、多分ね伊藤さんが考えてらっしゃることと似てるんだと思う。まあ何はともあれ聞いてもらうといいかなということで、はい、ゾエさんお願いします。はい、なんか朗読かいいよ挨拶してもいいし、あ、うん、はい、あこんにちはこんにちはゾエと申します。今東京芸術大学で博士課程3年生です。でまあ、テーマはそのゲニスロキーという土地の神秘バーの例に研究しているんですけど、うんうん、フランスと日本とニューカレドニアの間のその3つの国の間で研究していて、フィールドワークしながらテキストを書いて今カニエさんが言ったように映像も撮ったりしてます。で、なんだろう今ちょうど読んでもらった詩はその、まあ、私が英語で、うん、本を見せて翔英、うん、おー、いやそうなんです、それなんですよThat's the one キリングカノコ、はい、キリンカノコ、Translated by Jeffrey Angles、right? yeah. で彼の翻訳をちょっと読んだりして、で彼のノートもすごく読んで楽しかったです、うん、で彼がその本の終わりにあるノートの中で日本語の同音異義語であるC と C を指摘しているんじゃないですか、まず終わりに、うん、はい、でちょっと説明してくれたりしてて、C と C は昨日の夜も夫が必死になって私に正しい発音をさせようとしていたけど全くできなくてまだ詩人を詩人とよく間違ってあまり考えてない大変で似てて、うん、でこれで思い出したのは今その娘の話を聞いたら思い出したのは、若い時に私がフランス語で韻を踏んでいる2つの単語はもしかしたらフランス語で韻を踏んで、もしかしたら英語でも韻を踏んでいるかもしれないと思ってたんですけど、もちろん違います。でそれを気づいたら同時に翻訳というものはこれほどずれるのかと絶望して、まあ、翻訳をすると確かにずれますが、良い意味でずれがずれだと思うんですけど、まあ、詩も物語もシャーマンの歌も、何であれ翻訳のおかげで良い意味で完結しなくなります、うん、で発音の仕方、唱え方、リズムの取り方も新しい方法で違った面を見せてくれると思って、それはジフリー・アンゴースとパフォーマンス、朗読パフォーマンスをしている時に絶対それを感じると思うんですけど、うんうん、私は
テキストを書いているときにもちろんフランス語で書いてるんですけど、あの翻訳している してもらってるときに、まあ、今翻訳者がそのウェビナーに参加すると思うんですけど、もし彼らに申し訳ないと言いたいんですけど、あのずっとその翻訳のプロセスに参加したくなってしまうんですよね、うん、フランス語みたいな日本語を書きたくて、あの絶対硬くなる、あの娘が喋ってる、日本語 と同じに、うん、あのちょっと硬いみたいな日本語をあの書きたくて、で何だろう、その意味であのキリングカノコの詩と同時にあのその翻訳者との後書きをあの読むのが楽しかったです。でちょっと質問していいですか。はい、どうぞすいません、コメントが長くて、あの聞きたかったのは、伊藤さんはあの死と死が英語では同じ言葉ではないことをどうやって受け入れたのでしょうか。で、あの、うん、そして翻訳、あの翻訳はどのように考え、どうやって共同、翻訳者と一緒に共同していますか、あの聞きたかったんですけど、今ちょっと、うん、説明してくれて。で、あの外国語版との関わりはどうなっているのでしょうか、読んでる時に。詩と詩が、どっちかな、同じではないっていう英語でね、英語には何の興味もないので放ってあります。私が興味があって、私がやってるのは日本語だけなので、日本語のことだけ考えてればいいやみたいな、なんかスタンスの取り方なんですね。で本当はいけないんだろうけど、これじゃ。でアメリカに20何年住んでたのに、やっぱり日本語しか考えないで来たんですよ。で翻訳もですね、ジェフリー・アングルスにしてもらったらしてもらったで、まあ私一応読みますけどね。でジェフリーここ違うんじゃないのみたいなことは言いますよ。でも言いますけど、基本ジェフリーのものだと思うんですよ、翻訳したら。でなんか、いや何も考えないですね。よ はっきり言ってこう送られてきたらいやいや読むけど、読みもしないかも。であのドイツ語なんかもよくやってて、私あの翻訳者ととても仲いいのでいつもスカイプで話してるんですが、聞かれたことには答えるけれども、ドイツ語読めないから、もうどうなろうとそれは私の問題ではないみたいな感じですね、うん、なんか分かんない、なんかこれでもう少し英語に翻訳する、あるいは英語で書くみたいな欲望があればよかったんだなと思うんですけど、なかったですね。なんか自分の言語を守るのが必死で。そうじゃないですか、ゾヤさん。日本語で朗読もう全く書けない私とりあえず、うん、でも翻訳に参加してみたいな、うんうん、あの翻訳について書いているから翻訳のプロセスに参加したくなってしまって、翻訳者たちが、その方がいいと思いますよ。そしたら自分で、あでも一回やったことがあるの。あのね、ラニーニャっていう小説だったっけね。ハウスプラントっていう小説を、私は自分の使ってるこうギクシャクした日本人英語でやりたかった、翻訳したかったんですよ。滑らかな英語にしたくなかったのね。で私がこう自分の小説だったんですけど、読んでこう口に出すでしょ。で隣で私の夫がもう死んじゃったんですけどね、イギリス人だったの、彼が全部打っていくわけで、その画面で見れるわけ。そうすると私が言ったのと違ってちゃんとした英語になるんですよ。でこれ違うじゃんって言って、これは私は It is not what I said とかって言って文句言うでしょ。そうするとね、Shut up とかって言われるわけね。 Which isいやの私のなんかもう英語忘れてきちゃって、とにかくどっちがいい英語スピーカーかって聞かれるわけですよ。 You or me とかって言われて You とかって言って喧嘩になるわけね。でもね、とにかくあの時私がやりたかったのは日本人が喋る英語、そのリズムを作るっていうことだったんですよ。それでしょ、それやりたいんでしょ。リズムの問題、リズムそう思うの。それはね、ドイさんやんないと
できる人がちょっと言ってるんですけど、あの、うん、すごくあの日本人の読者が、うん、あの読んでる時に同じリズムはもう読めないと思って、うんうん、あのオリジナルテキストのリズムは、うん、だからどういうふうにどこかで翻訳を止めたいか、翻訳を、うん、あのちゃんとあの優しくその流れを、うん、あのうーんくれるとかあげるとか、それはあの翻訳者たちと の, あのプロセス、あのその実践がすごく面白くて、うん、時々私がすごくあの面倒くさいという、うん、作家なんですけど、うんうんうん、あのすごく面白いプロセスで、うん、その, あの彼らと私の間 の, あの会話がすごく興味深いと思って、うん、そのあのテキストとして使いたいと思って、うん、そこから新しい小説なり新しいシナリオができてくるような気がする。あ、ゾエさんがねまさにその翻訳するプロセス自体 の, あのダイアログっていうかね、うん、を作品に持ち込もうとしていて、それ準備してくれてるんだよね、うんうん、はあ、はあははあ、読んでください。あ、そのダイアログでは、うん、あ、ダイアログじゃないか、でも翻訳に関する作品なんだよね、はい、テキスト自体が、はい、じゃあお願いします。いい、うん、オーケーでは朗読しますね。 ありがとう。どこでしたっけはい、ではあの3つの言葉であの読んでしまうんですけどはい、最初はフランス語。 J'aimerais nager tous les matins et toutes les nuits avec toi, aux heures auxquelles aucun astre encore ne roule dans le ciel, alors que l'eau lentement nous dissout. Tu l'as vu toi-même la nuit dernière, c'est la mer qui est la frontière entre ton rivage et le vide. Elle avale toujours plus de sable et découvre les plaques de corail anciens qui dormaient là-dessous. À mesure que la plage disparaît, le monde s'affine.で、あとはニューカレドニアの言語で読んでみます。エウェッカハイニノマカトヒア、メジェサハチヒア、ムウ。ニジェチャイムエジアイベン、メハチャオヒュ、アメワジニジャン。ケハバビクユ、アイヒンメアメヘカオヒュティン。ウジェヒアブトワウヤニリチェチ。ウニアクイヒンアメシニグーレンアニアムホチベクユメウビンナゲレニジェウエンウオウメハバクイヒンメアメククブシブトケアメオハワメトゥベアニアムウニケアメマネンドジェフデイコライアエクエジンブトカヘニムヘニメレンウニエカヘアニアムホチバクユカヒアブトメハバメレジャンメアメウニコン。で、その日本語の翻訳にします。あなたと一緒に泳ぎたい、毎朝そして毎晩、星がまだ空を転がる前に水が私たちをゆっくりと溶かしながら。昨夜それを見たでしょう。海はあなたの海岸と虚空の境目であることを。海は常にこれまで以上に砂を飲み込み、その下に眠っていた太鼓の珊瑚礁をあらわにしていく。砂浜が消えていくにつれて世界が痩せ細っていく。はい、面白いね。その三カ国語っていうのが、あーらーでリズムが全然違う全然違う。どうなんですか、その やってる本人、翻訳された本人としてはそれぞれ全然違うし、それとも同じし。それはすごく面白い問題点だと思って、うん、あのその初めに読んだのはフランス語で私が書いたし、うん、で2つ目の、テキストはヤイ語というあのニューカレドニアで話されている、うん、あの28言語の1つの言語、うん、まだ話されている、言語です。であのそのニューカレドニアで翻訳してもらった時に、あのその翻訳者は実はもともと
牧師だった人ですね。あの牧師は、まあ、ニューカレドニアではカナック族の牧師や司祭はとりわけ翻訳という技術に熟達しているんですよね。なぜなら彼らが、まだメタファー的な、すごく難しいというか深い、単語を使ってて毎日そのバイブルを読んだりしているから、で普段は使ってない言葉はまだ使ってるので、特に牧師たちは翻訳をしてくれる方です、うん、でニューカレドニアに行った時にその、牧師の方が翻訳してくれて一緒に確認して、言葉言葉で私がそのリピートして、彼が言ってるのはリピートしているんですけど、分かってないんですけど信じるしかないと、うん、いうことでリピートしながら彼が私が分かってないと分かってるんですけど、私が言いたかったのは私の声で分かってるのかな、うん、そういう変なプロセスで、であとは最後に、読んだのは日本語の版は翻訳者の住吉県の翻訳者が翻訳してくれて、もう何回も打ち合わせして、私はその日本語をちょっと喋れるから一緒に会話しながら、どこまでフランス語の近くにしたいとか、うんうん、どこまで日本人の読者のために、優しく日本語で翻訳するとか、それをすごく働きましたっていうか、全然違うプロセスだったんですよね。どのぐらいそれフランス語に近くなってます？その日本語はどうかな。住吉県に聞きたいんですけど。あとはその共同翻訳者もいて。うん、私の旦那とあとは坂口修介という、うん、翻訳者もいて、うん、で彼らもそれを読んで、みんな違う方法で読んでる気がする、うん、フランス語も日本語も分かってる方が一番なんだ楽しんでるのかな、このテキスト、うんうんうん、文法なんかは日本語のまんまですか？あ、文法も日本語も、日本語訳は文法なんかもその日本語のまんま、それともフランス語的な文法？時々フランス語的に絶対このリズムが欲しい、なんか絶対、うんうん、点、うん、この点、うん、センテンス終わるっていうことじゃなくて点で長い文章を使いたいなと思ってて、うんうんうん、あと今ね翻訳者の一人から、チャットが入りました。翻訳者の一人です。近いようで近くない不思議な意味空間を作っているところかと思いますと。あ、なるほどね。ありがとうね。ね、ゾエさんありがとうございます。なんか今のゾエさんのその翻訳者との制作プロセス聞いてて、さっきね伊藤さんが話してくれた娘さんとのその共同作業とかの現場にも似た翻訳みたいな作業を通したすごいクリエイティブな場が立ち上がってるんだなっていうのがね、その制作現場っていうのがまた一つ面白いなっていうのが今日いろいろ明らかになってる気がしています、うん。私はごめんなさい、トゲ抜きっていうのをやった時に、まあ、カワラアレクサでもやったんですけど、そのカワラアレクサからもっと意識的にやり始めたのはトゲ抜きなんですけどね、娘や夫の話すことを、英語の順番でやりたかったんですよね。だから日本語、まあ、一応読者日本人だ、日本人っていうか、まあ、日本語が分かる人に限ってるわけでしょ。だけどその英語スピーカーの言葉を日本語で表すときに、まあ、大昔はカタカナでやってみたりね、やりましたよね。で、それを、
まあ順番だったんです、私の場合。順番を英語の風にする。ところが全部英語みたいにしちゃうとわけわかんないから、ある程度日本語風にして、ある程度日本語風に、英語風にしてって、こう、なんかそのバランスバランスっていうのがやってましたね。でもそれってその前に詩を書いてた時に、いわゆるこういう詩ね。なんか日本語がもう嫌になってきちゃって、であの時は、日本語を書いて、でそれを英語に翻訳して、でそれをさらに日本語に翻訳し直してってことをやって、なんて言うんだろう、自分の詩を作ってたっていう、そのギクシャク感が欲しくてっていうこともありましたね。また業務秘密でした、うん。それも英訳された、ご自分で英訳されたの、うん、その詩はね、はい、なしてもうねんっていうのがあって、それがそうだったんですよ。なしてもうねんあるかな、これはよく読んでるので読み、あ、これだ、なしてもうねんって、ちょっと変なんですよね。でやっぱりなぜかというと、英語の翻訳をまんまそこに出してるからなんです。蟹江さん、これ何時までやってて、それもう一人朗読したい人がいるんでしょ。はい、大丈夫です、まだまだ。本当、はい、じゃあちょっとこれ読んでもいいですか。ひろみさん今日ゲストなので。だからね、ちょっと変なのは英語から翻訳してるからなんです、直訳なんです。でもそれもね、決まりがないんですね。私たち詩人だから、もうどっかでこうバランス取りながら、ここでこっち行ったらもうダメだみたいなところまで押していくんですよね。でそのギリギリのところで日本語に引きずって、でこう作っていくっていう、そういうのだと思うんですね。違和感は皮膚よりも性よりも言語を持って明瞭にされる。私をも特殊化して、その言語にはアクセントがなかった。アクセントのない話し手に囲まれて、私は流暢に会話を持つことができなかった。その上、私は無筆だったもので、各言語をも嫌悪した。アクセントのない呼びかけに答えるのは恐ろしかった。呼びかけられている感じを感じることができなかった。答えてしまったら、私の言語は醜い、歪んでいると聞き取られる。それを打ち消せない。彼がよそで覚えてくる言語の中にアクセントの曖昧な部分を聞き取るとき、私はそれを洗い流したい欲望を感じた。声に出す言語はすべて私のもの。知識や情動が、時間や食物が、よその人の影響下に、あるいはよその人々の管理下にあるものであっても、彼の各言語がよその人々にだけ受け止められるものであっても、耳から入って口から出てそのまま消えていく言語は私のもの。唾で濡らしてでも主張したい私のもの。夜半、彼の背中をゴシゴシ洗いながら、そばかすの浮いた皮膚の上から、あらゆるアクセントのない言語が洗い流されていくことを念じた。こんなところで。なんですけどね、これアクセントって、これ確かね、文庫版ではね、抑揚に変えたと思うんです。アクセントじゃないのかなと思って。これいろんなのがこう入ってて、熊本弁っていうのも影響があってね、熊本弁って無アクセントなんですよ。で、都の城って、まあ、方言やってる人たちはみんな、わかってると思うんですけど、都の城ってところが無アクセントだみたいに学校の時習ってたんですよね。で、熊本来てみたら、熊本もやっぱり無アクセントに近いんですよね。だから、東京アクセントとまた違う。それから関西とも違う。うん、何にもデッドフラットなんですよ。で、おせつさんが、これまあ、ラフカデオハーンっていうのを元にしてるから、おせつが島根県から来て、島根県ですよね。で、熊本弁に囲まれて、で、ハーンとは英語で対峙してっていう、それとなんか自分を重ねたところがあるんですね。ああ、なんか思い出しちゃった、昔のことを。まあそういうことです。はい。あ、
なまりっていうところもね面白くて、いやだから佐々木さんのもねちょっとなまってる日本語っていうのもすごい面白かった。桂さん、長崎っていうのはどうですか、なまりってありますか。いやもちろんありますけど、今言われるとアクセントないじゃないね。熊本に近いんですよねやっぱりね。九州が大体そんなもんなんでしょうね。そうそうそう、だから、うん、あの抑揚的なものはあのもちろん方言はあのいろんな言葉のあれはすごいあるけど、うん、確かにちょっとアクセントはないかな、うん、それはあるかもしれない。でも今度私なんて英語すごいんですよ、ものすごいのなまってて、そのね英語がなまってんですよ。普通の人のなまり方じゃなくて、もとやく日本人なまりなんですよ。もう10メートル先から私が喋ってるの聞いたって、あこれは日本人のおばさんのやったかも分かるの。それがなんかね、なんか得意で得意でしょうがなくて、なんですけどもうちょっとちゃんとした、ちゃんとしたっていうかジェフリー・アングルスみたいな英語が喋るといいななんて思いながら、ところが自分ではああいう英語を使ってるつもりだったんですよ。あそしてジェフリーが私たちの喋ってるのを撮って YouTube に上げたのね。でそれ見たら、うわなまってんじゃん私みたいな、あれショックでした。いやいや英語なまるでしょ。いやでもね、ほらスタンダードの英語ってあるじゃない、ジェフリー・アングルスみたいな、なんかジェフリーがどうしてもあれなんですけど、うちの娘とか普通のほらネイティブスピーカーの英語みたいなのがあって、でうち娘が3人いて、一番下のはアメリカで生まれて育ってるからネイティブスピーカーなんですよ。でその上の子は10歳上 でこの子は10歳ぐらいの時にアメリカ連れてって、ほとんどネイティブなんですけど、なんかかすかな訛りがあって、電話で話してると、あなたどこの人ですかってよく聞かれるんですって。で一番上の子は2歳上なんですけれども、12歳の時に連れてったんですけど、かなりなまっていて、もう電話でも何でもちょっと聞いたら、あこの人はあの日系だっていうのは分かるの。で私その40歳上、あその子から30上なんですけど、あの年上の私はもうなんかねすっごいの、もうなんかもうむっちゃくちゃなまってるっていうか、面白いですね。なんかそのあたりをモチーフにした作品群がありましたよね。なんかあのいわゆるジャパングリッシュみたいな、あれって単行本っていうか詩集に入ってないでしたっけ、あのどんなの、現代史手帳にいくつか発表した、あやってましたね、日系人の現在みたいな、そうそう、それ、うん、それ今出てきません、あれ聞きたいな、うん、ちょっと待って、焼きそばとかでいい、あやそれお願いします、ぜひ。焼きそばだって、うんたらあるような気がします。すごい、多分詩集未収録のっていうか、それ切り替えてないんだもん私そうなんですね、なんかシリーズみたいにはいわゆるああいうやつはね、 あったあった、レアな作品ですよ皆さん、うん、ある日私は呼び止められた。マーケットで日系人の集まる居酒屋があるモールの片隅に、そこには切り干し大根やひじき煮なんかがあり、その隣はカレー屋で、そこにはカツカレーなんかがあり、その隣は日本式のケーキ屋で、そこにはイチゴのショートケーキがある。秋になるとモンブランが出る。抹茶味の小豆入りケーキが出る。その隣がマーケット。中では年取った女が働いている。宣伝販売である。彼女は叫んでいる。なまりきった英語で、年頃は60代後半。日本で生まれて日本で育った。若い時にここに来た。ここの生活の方が長い。もう帰らない。彼女は使うひたすら日本語を家族に対して、彼女が話しかけると日本語で、子供も孫も返してくる。ひたすら英語で、今日まさに今、彼女は叫び次のように呼び止めた一人の女を。ちょっと奥さん寄ってって、グッズソースがインクルーデッドよ。それは私である。呼び止められた。彼女が呼び止めた。私は考えた。立ち止まりながら、一体全体誰をこの地球上であの呼びかけは呼び止めようとしているのか。どんな人間を、どんな背景を、どんな性の、どんな生活のただ中にいる、何を共有したがっているのか。呼びかけた相手と、そしてそれはまさに私である。私こそ共有している。その言語の、性の、年齢の、立場の、興味の、金銭感覚の、彼女の狙い定めているなどと考えながら、手に取り、
彼女の差し出す焼きそばの一盛りを懐かしく味わい、それをあらこれはラザーチープだわねなどと思いながら手に取り、それをためつすがめつし投げ入れたのである。それをカートの中にあるほどの何をどこにありがとうと彼女がいいえと私が、女がいるここに Here is a woman who comes back alive, who comes back dead, who connects with the next woman with tens and hundreds and thousands of women。女がいるここに、生き変わり死に変わりつながる次の女に、何十人となく何百人となく何千人となく何世代となく何十世代となく、はいという詩です。なまってるでしょ。なまってるね、すごく。はい、日本語までなまってから感じがしてくるのが不思議です。でね、ここにね帰ってきてもう2年ちょっと経つじゃないですか。で英語ねやっぱ忘れてんですよ。でねこうね出てこないの、出てこないんだけど、じゃあそのオンラインなんかで向こうの友達と話すと、あなんかあれ喋れるわみたいな感じなのね。だからねなんかアトムスフィアをまんまね塗り替えるみたいな感じですよ、言語って。ほら頭で考えてないので、こう壁紙を全部ね、あ とりあえず壁紙を取り替えて英語壁紙にして、こう周りからこう吸収するみたいな。で一回ねこんなことがあった。誰かと話してたんですよね。でね、アーバトラーリーって言葉使ったの。アーバトラーリーって意味わかんないんだけどさ。でさ、なんかこう、なんか喋ってて、これがアーバトラーリーでとかって、はっと思って、ちょっと今のどういう意味って聞いたの。したらアーバトラーリーこんな意味よって言って、これ合ってるって、このコンテキストってアーバトラーリー合ってるって言ったら合ってるって言うのよね。で、私知らないで使ってるわけ。してそれってどっかにアーバチュラリーってどっかで誰かが言ったのを聞いてて、それをヒュッと持ってきたんですよ、知らずに。わかります？これが本当のストリートイングリッシュってやつね。なるほど。シャーマン的な何かもねあるかもしれないですね。シャーマンなんか生活力じゃないですか。私だって学生の時は英語ってもう最低の F とかなんかだったもん。そうなんです。F って何ですか。F ってほとんど学生の時は英語ってもう機能不全だったんですよ。ちょっと僕の方から、今の翻訳っていうことではないですけど、ちょっと古典を、うん、古典の現代語訳の話をちょっと聞きたいと思うんですね。で特に僕の方が本当に感心したのは小栗半雁の現代語訳で、うん、反復とかをやっぱり詩作にちゃんとなっていて、うん、小栗半雁が詩として完全に形式的にもなっていて、とても僕は感動したんですよね。ありがとうございます、うん、それでその小栗半雁、まあ実は僕もね古典っていうのをなんかこう現代語訳するっていうことを、うん、いくつかしたいものがあって、うん、でこういろいろ2年ぐらい前に調べてた時に、まあ、その小栗半雁に、まあ、出会って、うん、これはなかなか難しい作業だなっていうふうに思ったんですけど、これも創作の秘密があればぜひ聞きたいんですけどね。私全然見てないんです。普通ねああやって語り物を好きな人たちっていうのは、はいね、聞けって言うんですよね。行ってちゃんと見ろと聞けと。で私本当にね2回ぐらい3回かぐらいしか生を聞いてなくて、全部読んでるんです本で。でね私はね最終的な手段が、最終的な私の目的は今ここにないですね、とにかくこんな形で本にして活字の上に留めることでしょ。ですから私が一番やりたいのは、活字を読んだ時にまるで浮き上がってくるような声に聞こえてくるような言葉を、そういう錯覚を持たせることなんですよ。うん、
つまり読んでる、私のやった翻訳を読んでる人たちは音聞いてないんです。読んでるだけでしょ。ああ、そうですね。それが最終的なたどり着くところなので、私はだから聞く必要ないんじゃないかと思ったんですよね。頭の中で脳内でこうなんかこう自分でこう筆記法みたいなのを作っていけばみたいなのがあったんですね。でそのやり方でやってったっていうのはまあ一つ。もう一つはね、説教節の時ってね、ところどころに必ずこう合いの手みたいにみんながよく知った言葉が入ってるんで、ああいたわしやとかね、で流邸こがれ泣きたまうとかね、だから神徳取って肩にかけとかね、なんかその言葉をいろんなとこで使い回すんですよね。で例えば今言ったな、神徳取って肩にかけっていうのは、乙姫っていうね、お姫様がもう病気で動けなくなった自分の許嫁を肩にかけてどっかに行くってことでしょ。で今度はね、他のあれではその連尺ってこう しょいこみたいなものを取って肩にかけて旅に出るわけですよね。で同じ言葉がいろんなとこでこう使われている。で特に私が注目したのはその感情的な言葉なんですね。ああいたわしやとかって言われると、聞いてる人たちは昔はね、そこでもうなんかこう心のスイッチが入っちゃうんですよ。ああいたわしやって言うんです。で泣くんですよ。でまたこう話聞いてて、もうみんながよく知ってる話なんですけど、ああいたわしやってスイッチが入るんですよ。でそれに当たるものは何なんだろうと思った時に、演歌だったんですよ。で私演歌でね、悲しみ演歌言葉とかっていうんでいっぱい調べて、で演歌で例えいっぱい出してみたの。そうしたら、例えばなんだろうな、今ちょっと思い浮かばないんだけど、なんかいろんなのが、例えばね、私が使ったの、何回も使ったのは、悲しくて悲しくてやりきれないって、これ演歌じゃないですけど、そんなような歌詞がありましたよね。でそんなので、そうこうここにこう入ってきてるような、でそれを時々使うことで、その今の現代の人たちの、あこうなんかこう琴線をブヨヨヨンってこう鳴らすみたいなことをやってみたんですね。なるほど。僕がやってみたいと思ってるその現代語訳の一つに、そういう意味での感情のこう抑揚が全く感じられないようなやつなんですよ。その、いわゆる、南州大井君っていう、要するに西郷隆盛がいろんなことをその話し言葉で残した、要するに井君っていうのがあって、でこれが要するにそのいろんな人 その例えば民族派右翼とか その、こう言ってみればもうバイブルみたいになっているのがあって、これをもう一回この今 この21世紀のこう言葉でもう一回こう翻訳し直して、ちょっとその当時影響を受けた人たちのね気持ちをちょっとこう汲み取ってみたいっていう、なんかちょっと野心がこの、それあるんですよ。でこうでも何章大井君読んでもですね、その本当に淡々としていてですね、なんかもう本当に漢文の博文をこう読むことがこう教養だったようですけども、その幕末の人たちは、それをこう試すかのようなこう淡々としたこうあれしかないんですよね。なのでそうこうなんか話し言葉のこうなんていうかストレスとか抑揚みたいなものがなかなかこの中になくて、そうどうしたものかなとかって思いながら、淡々と訳してみたらいいんじゃないですか。そうですかね、やっぱり、ね、江戸時代にね、柏木女帝っていう人がいるんですけど、知ってます？いやいや、わかんないです。これがね、むちゃくちゃ面白くてね、柏木女帝はね、五徳っていうのに、ほらなんとか帝の帝、女帝、停留所の帝じゃなくて、停留所の帝の人弁取ったやつ。それでね、それこの人はね、あれなんですよ、漢文
漢詩を江戸のそのなんていうんですか、江戸の会話本当に口語体に訳してるんですよね。で漢詩の先生だったんですよ。だから漢詩がこう漢字があって隣にこう書かれてるのはあのルビが振ってあって、それが江戸の詩性の言葉なんです。むっちゃ面白いの。岩内文庫に入ってます、ね、うん、であんまり私これにハマっちゃって、一回の詩経っていうほらあの中国の古い詩があるでしょ、はい、あれをなんか自分風にやろうと思ったんですよね。うん、で詩経の漢字の漢字を使いながらなんかはみ出した感じでその今の自分の言葉でこうやってみたら面白かったんですけど、はっと気がついた時に昔の漢字っていうのは違うんだと思った。昔の漢字はもっと呪術であって、白川静香とかやっぱり影響受けちゃうとね、呪術であって一言一言に個人が恋人をこう懐かしがって書いてる以上に何かこうアノニマスの力があったろうし、あるいは国家の力があったろうし、知ってそういうものだったろうし、そして言葉は呪術だったんだということに気がついて、こんな甘いことをやっていたんでは柏木書店に足を向けて寝られないと思ってやめちゃったんですよね。なるほど、うん、でも面白かったな、あの試み。蟹江さんあれ読んでくれたよね、あの司教の翻訳っていうの、はい、アルテリに載せたんですよね。アルテリに出てましたね、うん、あれもまだ単行本とかにはなってないですか。そうですね、あれはもうあれだけのなんか試みだったんですけど、うんうん、ね、アルテリっていうあの熊本のね大大書店さんとかあのあたりに出されてるんですよね、うん、石村さんも当初ね書かれていた。そうですね、あのあその時私その現代史手帳で獅子月表っていうのをやって、うん、送られてきたんですけど、なんかすごいおしゃれで、しかも執筆陣も豪華で、内容もいちいちどの原稿も濃いのが来たなと思って、うんうん、すごいね驚いてあの読んでました。あれもなんか あのある意味ローカルなところから走ってるけど、そうですね、向けてすごい面白いものが出てて、うん、今ねここの本屋さんも池袋なんですけどね、うん、なんかあの独特いっぱいね本も作っていたりする独特のアーティストの人があの、うん、上もしていて、でこういう風にも使わせてもいただけるし、うん、秘密基地みたいな本屋さんでね、うん、合ってます大体そこの店長も今日若き店長、あ、じゃあまずどうもです、紹介を、うん、青柳夏美さんといって、はい、彼女自身もアーティストでしかも詩人でもあるんです、うん、あの彼女がまたね映像作品とかがメインで絵もすごく、今日もねあの生ライブみたいな感じでこの記録を絵で描いてくれていて、うんうん、かつまあこの本屋さんの店長で、へー面白い、うん、へースーパーマルティ、すごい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 、これ面白い、うん、もうちょっとこう近く、うん、寄ってあげて、面白い、見ていただきながらちょっと彼女について説明して、うん、まあ、本当に今第一線でこの、まあ、その桂さんの映像研究家出身での映像ドキュメントとかをやられてるアーティストなんですけど、うんうんうん、テキストがねものすごくまた良くて、こう自分で書かれたのを読んでるんですけど、うわこれはもう波の詩は負けたと思って、あの入れちゃって、ね、なんか私もあの三田文学とかで詩の特集とかで書いた時に紹介させていただいて、あの詩人としてこんなすげえ詩人が映像クリエイターにいるっていうことで、うん、このすごい注目で、ね、今年やっとね現代史手帳の新鋭特集にもこの間、あそうですか、もう今すごい最注目株の詩人の一人なので、うんうん、覚えておいてください、青柳夏さんです、はい、はい、よろしくです。あちょっとごも白いね、なんかいいですねこんだけ絵描ければ、うん、すごい面白く話を聞いてました、声私あの佐藤智子さんとラムのスタッフの佐藤智子さんと二人で往復朗読っていう、うん、企画をツイッターでやってて、yeah. 佐藤智子さん、ともちゃんなんですけど、うん、私青柳夏美で、うん、なっちゃんで、うん、あなんかちょっと聞いたことがあるかも
なっちゃんの夏っていう絵本なんですごいびっくりしました。そうですね。でその往復朗読っていう毎日やってる企画の中でも、ええ、あそうですか、これのパンパスグラスの話をちょうど一部ずつ朗読したりしていました。ありがとうございます。この本はものすごく評判の悪い本で私のなんかマニアックなところが全部出ちゃってて、植物が嫌いな人は全然ついてこれないというそういう本なんですよね伊藤さんもね、すごい今日伊藤さんのそのね多面体がっていうのがあらわになってると思うんですけど、いろんなジャンルにまたがっているそのまあ植物エッセイとか植物もの詩の中にもね、いっぱい植物の名前がバーって呪文みたいに羅列するされるみたいなシリーズもねありますけど、まあ青柳さんもすごいね植物っていうのが一つのモチーフになっていたり、名前もそうですもんね。あそうそうそう、青柳夏美なんてすごいじゃない。そう、菜の花を摘む夏美さんですからね、でまあ、彼女もいろいろ今日はなんか藤塚ちょっとその話さっと手短に、はい、読んでくださいよ。なんか彼女の朗読も聞いてください、うん、この気候本、カニエさんの気候本プロジェクトで私が東京の山を登る気候本を作ったのでちょっとだけ読みたいと思います。竹取山の煙、今は昔、竹取山は煙も塵一つなく、地の生き物たちは空との区別がつかないほど天と一体になっていました。天上を舞う鳥でさえ高くそびえる山の頂上に足をついたことがないといいます。どれほど遠くへ足を向けても、同じ方向にある山を望むたびに、うちの祖父は夜中月を追いかけたことを昨日のことのように話すのでした。私はというと、地に這いつくばるものにばかり夢中になり、天や月やといったことにはあまり興味を示さずおりました。あるとき、いつものように、家来、と言っても、私につくものは虫獣といった類が苦手なものが多く、出入りしてたわらわたちですが、彼らと川虫をたどっておりますと、笹の葉の緩やかな坂道から、いつの間にやらいくつかの石碑を渡り、見晴らしの良い山上へたどり着いたのでした。十条、さようならと青い工房をかぶった荒川小学校の子どもたちが歩道橋を走ります。横板が虹色に光っている橋をまぶしく眺めていました。東十条駅は北口を出ると右側は下へ、左側は坂上への道に出ます。山の手前、いつも空き地の場所には小舞台のような上がりがあつらえられ、その向かいではピンク色の紙に巻かれた線香と蛇が売られていて、昼にはまだ列はできていませんでした。高げたと白装束を着たいつもの人が腰元のほら貝を吹いても、人々は出店に夢中で気づきません。階段を一歩一歩上がると、上では四角い石鉢に火がくべられ、昔のオフィスレディーの格好をした人たちに案内されるままに線香を投げ、前の人に倣って奥宮に参拝しました。下山すると大きな看板が4枚並んでおり、道路拡張に伴う塚の移設について 3DCG とともに細かく書かれていました。これがいろんな場所のがあるんですけど、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。青柳夏美さんでした。
これはどういう作品ですか？これは竹取山の煙っていうタイトルで、竹取山っていうのは本当はないんですけど、この竹取物語の一番最後の話で、かぐや姫が月に帰ってしまってから、月に帰る前におじいさんとおばあさんにある不死身になれる薬とお手紙を置いて帰って、でもおじいさんとおばあさんはかぐや姫がいないんだから、そんな薬飲んでもしょうがないって言って、富士山のてっぺんに使いをよこして、そこで不死身の薬と手紙を焼いて、それが煙が立ち上って、今でも富士山の周りに煙があるっていうお話で、富士山と竹取山の煙について書いたんですけど、私が行ったのは本当の富士山じゃなくて、東京にたくさんある富士塚っていう小さな富士山で、江戸時代にすごく流行ったものなんですけど、男の人しか登れなかった富士山に、女の人も子供も遠くに行けない人もみんなが登れる富士山を作ったっていう場所を、いろんな東京の駅を回って、そのてっぺん、駅からてっぺんまで歩く道のりを紀行文として書くっていうのをやりました。ということです。面白いな。なんか朗読の仕方も面白い。智子さんもすごくなんか似たような感じじゃない？なんかこう心に一物ありながら淡々と読んでるっていうか、そんなような感じで何考えてんだろうっていう、こっちがなんか疑心暗鬼に陥らされるような感じだしなんかね、今の若い人って、まあ、くくってもあれだけど、結構こういう淡々とした朗読スタイルっていうのが一つのトレンドっていうか、そういう人が多い感じがします。なんかだからあの、ね、音楽でもあの桑田さん、圭介さんとかね、長渕さんみたいな歌い方の若いアーティストっていないんですよ。なんかね、あえてこういう感じのなんかね、だから伊藤さんみたいなスタイルってね、新鮮で、逆になんかガツっていうか、ほらもうほら、私は自分の世代背負ってるから、みんなそうでしょ、うん、自分の世代っていうのはどうしても引きずっていくんですよね、うん、いやなんかうちの、 あの短式文学論っていうのをやってるんですけど、早稲田 でそこの後期のテーマが道行きなんですよね。まさにそのトラベローグってやつなんですけどね、うん、前期はね、あの、まあ、オンラインだし、昼夜と賢治と作太郎でやったんですよね、うん、その時に学生に読んでもらったで、私の知ってる学生たちって演劇やってる子と、それから詩をやってる子と、でそれで読んでもらったんですけど、まあ、演技やってる子はやっぱり演技は入りますよね。でもその会場っていうか、まあほら、クラスから読みたい人って言って読んでもらうと、それこそいろんな朗読があって、昔ながらにちゃんとこうほら、なんていうの、朗読っていう感じの朗読もあったし、からもっとこうなんかむちゃくちゃなやつもあったし、なんかいろんなのがあったな、うん、面白いですね。でもそのこういう淡々とっていうのはトレンドっていうのが、うん、ね、あの気候の話しよう。気候の、あ、そうですよ、それこっちがメインじゃないですか、全然してないじゃないですか。やっと気候の話をちゃんとして、それでこれ終わりたいですよ。ありがとうございます。そうなんですよ、はい、あ、ちょっと待って、でもね、一瞬パフォーマンスにもうちょっとしたくて、はいはい、あのね、あのさっき冒頭であのアクトしてくれた、はい、朝倉千恵子さんがね、まさにあの俳優もやられている方なので、でパフォーマンス面でちょっとね、ひろみさんにご質問があるということで、聞きたいことが、はい、朝倉さんお願いします。あ、はい、あ、こんにちは、朝倉千恵子
すいません、はじめになんかめちゃくちゃ緊張してしまって。いやすごい、その緊張が良かったんですよ。それなんかめっちゃ声震えてるとか、なんかウェビナーなので、なんか急になんか見えない目みたいなのを想像してしまって、たくさんはなんか見られてるって思って、なんかすいません、緊張してしまいました。質問が2つありまして、はい、まずその朗読のパフォーマンスの仕方についてなんですけど、なんか朗読の時どんな状況が伊藤さんの中で起こっているのかなっていうのと、あとその先ほど打ち込みで書かれてるっておっしゃってたと思うんですけど、なんか書き上げた詩って実際にご自身でも声に出して読み直されたりとかするんですか。あとすいません3つでした。あのこのテリトリー論っていう本の、はい、来客っていう、うん、詩の土偶が来て帰ったバス停から私の家までの道を土偶が行き来した、この道は私は熟知している環七から右折してまっすぐ伸びていき、畑石屋の庭、木の多い廃屋、夏みかんの木の垣根、天理教の家が順々に続いているというあの詩なんですけれども、この土偶っていうのは一体何なのかなってすいません、すごいあのすごい気になってしまって、なんか自分はその実際のあのすいません本当に気になってしまって、どうしてもあの実際の自分は最初に読んだ時に本当にあの歴史の教科書で習った土偶をイメージしてしまって、でも読み進めているうちに土偶の音だとか土偶はそういろいろ話したりするし、実際の人物のあだ名だったりするのかなとか、その読み終わった後に改めて考え直してみたんですけれども、どんなものだったのかなっていう。まず土偶はですね、とあの当時の親友のことです。で本当に土偶のような体型をしていたので、土偶とやっただけでなんか 今だったらちょっとそれしないんじゃないとかって、もうほらもうこの年になるといろんな人の気持ちっていうのが分かるようになって、今だったらしませんね。でも若い時っていうのは人のことを平気で傷つけられるような人間じゃなかったらダメだし、そうだったんですよ私も。だからその親友をね、土偶などと呼んで詩に書くみたいなこともしてたんですね。で、もう一つなんだっけ、あ、しむさんそのパフォーマンス中、あ、朗読中にどんな状況が伊藤さんの中に広がっているのかと、その打ち込みで書かれた後に実際に声に出したりして、うん、直すというか、あのですね、うん、あのまず朗読なんですけど、何にも広がってないって言ってもいいかもしれない。で、まあ、もちろんそれだけじゃないんですよね。でやっぱりこう自分で意味を追ってしまうこともあるんですけれども、一番自分でよくできたなって思う時は詩ではなくて客に反応する時なんです。であるいはその一緒にやってるジェフリー・アングルスに反応する時なんですね。でジェフリーの言葉に反応して私がジェフリーに返して、その時っていうのは私がいつか書いたものではあるんですけれども、もうなんかすでにね、声の何かになってるんですよね。だからはっきり言って意味はどうでもいいんです。だからどこにストレスを入れるか、どこを弱くするかっていうのはもう本当にやってて、ここで強くした方がいいみたいなのが出てきて、詩の内容とは関係ないんです。だからうん、どれだけ意味を取るかっていうところが、なんか長いことかかってなんかゲットしてきたなって思いますね。で打ち込んで書き上げたものはエッセイの場合には全く声には出しませんね、普通はね。ただ自分の作品っていうのをやってる時は声に出すだけじゃなくて、まず最初にあの行分けにします。行分けにして、もう本当にこのぐらいの行分けにしてやっていくと、いらない言葉が全部見えてくるんですね。でそれを取ったりまた戻したり、取ったり戻したりっていうのをやってて、でもちろん声にも出すし、踊りも踊るし、絵にも描くし、もうとにかく歩いてあらゆることをやって書いていく感じがしますね。
とってもいい質問、3つもどうもありがとうございます。そんな感じです。ありがとうございました。勉強になりました。すいません、猫が何個も邪魔しててお名前は何て言うんですか？テイラーとメイです。え？テイラーとメイ。テイラーとメイ、どういう由来なんですか？最初メイだったんですよ。あ、メイとパンっていう名前が来ててね、もらった時は。でパンっていうのはなんかお腹がパンパンだからパンとかって言って、失礼じゃないかとか思って、そんな名前飛ぶと変わらないじゃないですかで両方オスなんですよね。でメイって女の名前じゃない、だからなんでと言うと、あ、そういえばいたわ男でメイっていうのがと思って、ブライアン・メイとかなったら当然ロジャー・テイラーじゃないですかというわけで、名前とか、ね、出てくる、そう、土偶とかネーミングも面白いです。今回のほら、あの道行き屋もね、ある意味陽子集なん、陽子さんの、いろんな陽子さんの物語っていう、ね、そうなんですよ。あれはね、うまくやったな。あ、だってクズの葉かんぶり、あ、クズかんぶりの、あ、違う、だからツタかんぶりなんてないでしょ、うん、でツタかんぶりの陽子ですとかって書くんですよね。あれはね、やっぱりああやって、あ、書いてて、あ、いってツタかんぶりだぜみたいに思ったあと犬の名前を一番最後にもう方々に変えた時に、は、方々、方々だと思ったんですよね。方々って知ってます？私わかんない。あ、これね、1920年から30年ぐらいの大恐慌の時代にアメリカをもうさまよい歩いたような、まあこう渡りのワーカーなんですけれども、あの汽車に無賃乗車して次の町に行って、そこでなんかこう仕事してて、まあ不労者みたいな感じなんだけど、働く気はあるんですよ。でそういう人たちがいて、それホーボーって HOBO って書くんですね。でホーボーズララバイなんていうのがウディガスリーが歌ったりしてて、でそのホーボーから撮ってるんです。なるほど。なんか方々って音がね、なんか放浪みたいでもあるし、なんか、うん、うん、面白い。なんかいいでしょ、うんうん、そうなんですよね。そう、だから気候の話しましょうよ、旅の話。そうですよ、旅の物語。せっかくも、ちょっとね、若干迂回をしつつの気候にちゃんと戻るんですけど、うん、で、今いろんなジャンルのね、ひろみさんの作品の中のサブジャンルみたいなのをやってきて、あとね、介護みたいな、あのお父様を見取られて、あのお母様をっていうような作品群が、さっきのトゲ抜きとか、あと父の生きるとかに代表されるその作品群がっていうのがあると思うんですけど、で今日ねもう一人来てくれてる、あのうちの生徒の中で、はい、はい、木村直さんという方がね、うん、あの実際まあそういったような経験をされていく中で、あの読まれたということで、そういうのをちょっとそのあたりで、あのダイアログをしていただけるとありがたいなという感じで、はい、じゃあ木村直さんです。はい、こんばんは。こんばんは。まあ、はい、それで、あ、すいませんね。で彼女も今回その後でちょっとねお知らせさせていただく気候文集みたいなのを作ったんですけど、そこでもねまさにあのお母様とお父様を病院にあのお見舞いに行くとか、そういうことをモチーフにされて、それをあの気候旅として捉えた文章を書いてくださったんですね。なのでまあそれも読んでくれるかな、はい、ね、はい、はい、お願いします。木村直さんです。はい、木村です。じゃあちょっとまずは読んでみたいと思います。はい、例えばどうしようかな、ありふれた例えだけれど、人生を目的地の定まらない旅とするならば、人生の時々に起きた出来事やその時見た風景について書くことは、すなわち気候文となり得るだろうか。日常とは異なる風景と出会うことが旅の醍醐味の一つであるとすれば、2019年はこれまでに見たことのない風景との出会いの連続であった。新緑の頃、がんで闘病中の父と二人暮らしをしていた母が眠れなくなった。会う薬がなかなか見つからず、夏の初めに精神科の閉鎖病棟に入院することになった。広い大学病院の渡り廊下を渡って、細い廊下を進んでいった先に無機質なドアがある。そこが閉鎖病棟の入り口だ。ドア横のインターホンを押して、母の家族である旨を告げると、自動で鍵が開く。ドアの先にはもう一つドアがあり、今度は手動で看護師さんに鍵を開けてもらい、手荷物に持ち込み禁止のものがないか確認されてから中に入る。入るとすぐに食堂兼共用スペースがあり、そこを横切ると病室が並んでいる。私が母以外の入院患者さんと話をすることはなかったが、
母は何人かの患者さんと知り合ったようで、時折その話を聞いた。幼い子供がいるお母さん、大学生、夫を亡くした老婦人、さまざまな人がおり、入院している事情もさまざまで、当然ながらそれぞれの人生があった。人生の多くの時間を主婦として家の中で過ごしてきた母にとって、入院は異なる人生との出会いの場でもあった。はい、ちょっとここまでにしたいと思います。ありがとうございます。あ、じゃあ木村奈緒さんね、そう、もう、もうこれもすごい良くて、今半分ぐらいな、ね、短いエッセイのような、でもすごいね、あのリズムもあって良い文章、私もそれ読みながら泣きましたよ、最後。というあれなんですか、なんか木村さんの方からひろみさんにも質問からなんかあるそうで、お願いします。そうですね、ちょっとでもあの今これまでの間皆さんの朗読とか話を聞いていて、やっぱもう詩人はすごいなと思って、もう本当に自分は読むのが嫌になったんですけれども、なんかもうなんていうんですかね、やっぱ私はどうしても取り繕って、まあ嘘は書いてないんですけれども、なんかどうしても取り繕って、そういう現代に読された現代人みたいな文章をやっぱ書いてしまうなと思っていて、なんかそのやっぱり今こういう体験とかをあの、まあ、ひろみさんの本でもまあ読んだりとか、あるいは今ネット上にたくさん体験が溢れてると思うんですけども、でもやっぱなんかちょっとそれひろみさんの書いた文章本とかとネット上に私が書くような文章とかとはまた違う気がしていて、その声とか今声がどこにあるのかとか、どうやってそういう本当の声が出てくるのかとか、うん、その体験を書くこと読むことみたいなことについてちょっとこうモヤモヤっとしてまして、なんかやっぱとにかく自分ならちょっとまだ薄っぺらいなっていうふうに感じるんですけども、だからその辺のことをちょっとひろみさんから何かお言葉を。ヒロミさんの声が、ヒロミさんの声が今ミュートに、すいません、すいません、あのすごいこうクリスプな感じで描写がされていてとても良かったです。でね、今読んだあの短い中で例えば老婦人って言葉があったでしょ、あれを使わなければいいと思う。なるほど、なるほど。なぜかというと、そこでいろいろな、もうすでにある、あの、価値観が出ちゃうんですよ。うんうんうん、で、こういう自分の、家族のことを書くときには、とにかく価値観を全く書かない。価値観を徹底的になくす。で、あるとしたら、自分が親に、あるいは自分が子供に持っている価値観だけで、その価値観も社会から読された価値観だったら書かない、うん、あり、それ違うなと思って、なんでこういう価値観を持ってるんだろうっていうところからほじくり出していく、うん、ですから今のね、短い文章の中であの老婦人っていうことだけパッと浮いてましたよね、うん、あれを違う言葉で言い換えてみたら、またちょっとぐっと変わってくるんじゃないだろうか。それなかったら、そのあのお母さんがね、そこで初めて、こう社会みたいなものを持ったわけでしょ、はい、で、そのお母さんの目っていうのも大体面白いわけだから、で、それをこう、かけると思うので、っていうのが私のアドバイスでございます。はい。はい。ありがとうございます。はい。すごいありがとう、なんかすごいあね、もう先生モードみたいになって、あの先生モード入りました今あのね、私もそう、そう、伊藤ひろみさんと私のね関係っていうのもあの話してなかったんですけどね、私が10年前にねユリイカっていうあの雑誌に投稿してた時の選者が伊藤ひろみさんで、私毎月送ってたんですよね、ひろみさんっていうか、あのでもカネさんもとにかく最初からものすごくできてたから、いやでもそれがあの選評いただくじゃないですか、うん、あれが本当に今みたいに的確で、あのこいい、まず褒めてくださるんですよ、すごいいいって、もうカネさんできてるみたいに言うんだけど、あとここを直すとさらにいいねみたいなことをあの短い選評欄で書いてくれて、あ、じゃあもう次はもっといいのを書こうっていう感じで、あのはい、頑張れました。私さ大したこと言えないんですけどね、で大抵学生 の, あの詩書いてきてもすごいとかって言って何も言わないから、うん、みんなもう疑ってますよ、私の見識みたいなものを、うん、面白い。でも老婦人ってお話、あの道行き屋だとさ、あの古老でしたっけ、うん、古い 老って書く、あの言葉がすごい印象的にね、なんか不思議な、うん、あれ老人って普通は書いちゃうところをね、古い
多いと。フォローっていう言葉で。本当は私が書いてるのって半分ぐらいフォローだけど、半分ぐらい老人じゃないんですよね。だからなんか嘘ばっかり書いてるんですけど。なんかね、あとね、今の木村さんに、ちょっと待って、今猫落ちた。木村さんにね、言いたいんですけどね。本当にあったことをそのまま書くんじゃなくて、書いたら面白いことに直しちゃっていいんですよ、どんどん。ただその奥にやっぱり事実があった方が強いのね。で、じゃあそのうまく直していこうっていう時にそこに作為が出てきちゃうの。作為がつまんないんですよ。だからね、その辺のなんかバランス感覚のような気がしますね。で、ただそのこっちが書きたい情報っていうのを全部書いたって、それはその読者が読みたい情報ではない。だから読者にはどこまで話していいのかっていうことは自分でバランス、本当さっきからバランスって言ってるんだけど、本当バランス取って、ここから先は読者に知らせなくてもいい情報だっていうのはもうバッサリバッサリ切る。で、なんかね、そこは割と大切なような気がしますね。で、それはね、じゃあどうしたらその自分でゲットできるかっていうと、さっき言ってたように自分の身の回りのことをこうやって打ち込んでいくんですよね。そうすると自分でほら取捨選択してるから、そこのような気がしますね。でもあなたの場合はお母さん のそのことを見てれば、それでもって随分かけていけるから、もう毎日毎日どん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 書くっていうことが一番いいかなと思います、うん、なるほど、はい、すみません、また先生モードですいません、はい、ありがとうございます、はい、すごいね、創作のアドバイスありがとうございます。私もすごい参考に、はい。でちょっと気候文っていうところに戻らせていただいて、うん、でもそのね、見ながら描写するっていうところで、今度ね、桂さんにちょっとお話をちょっと振りたいんだけど、はい、桂さんがね、昨日の夜にね、原稿を私に送ってそれを早速私も、うん、伊藤さん見てくださいって言って投げちゃったんだけど、はい、だから谷井君のプロジェクトの参加者で、全国です、うん、あ、ごめん、マイク、僕も谷井君のそのプロジェクトの参加者、生徒のように、今回提出させてもらって、昨日、まあ、メモはあったんだけど、とりあえずそれを、形にしたっていうのは残り30分だったよ。でも、はい、もう急いで、でもこれはあれなのでこれでもね、すごい面白い。さっき冒頭の方で桂さんがおっしゃっていたその固定カメラっていう話とかにもやっぱり通じていて、これはすごく面白いまた制作方法なので、これ桂さんに、はい、ね、お願いします。コロナで世界各地がロックダウンした時に、僕は何に興味を持ったかというと、誰もいなくなったところにどんなことが起こってんのかっていうのを、まあ、見てみたい、とにかく目で見てみたいっていうのがあって、世界中のありとあらゆるライブカメラを、検索して、で、まあ、メモを取り始めました。でその時には気候っていう考え方はあんまりなかったんだけど、とにかく何にも起こんない、街の中でも何にも起こんない状況を、なぜか15分とか30分とかじっと見てられるんですよね。でこれがなんか不思議な感じがして、普段だったらライブカメラはあんまり、まあこういうもんかと思って、カメラの位置とか気にして、もうちょっと、もうちょっとこうなんか引きで見たいなとか、なんかそういうそのカメラの位置の批評とかするんですけど、今回はとにかく誰もいないんですよ。とにかくでたまに人が通るのがすごい楽しかったりしたんで、これはなんかちょっと面白いぞと思って、まあ1日1箇所30箇所ぐらいはとにかく見て、まあ毎日30分とか1時間とか見て、でそれをこうメモに取っておくっていうようなことをまあやってた。でそれをこう、まあ、その時にもう蟹江君の気候文のことは全然頭に入ってなかったんだけど、蟹江君がなんかそのラムの全体メールで気候文プロジェクトの原稿を皆さん出してくださいみたいな、うん、なんかメールが来て、あ、そういえばこれってかなり 特殊なこうトラベローグかもしれないと思って、うん、いや僕こういうことやってるんだけどっていうふうに蟹江君に言ったら、
とてもなんか面白がってくれたので、あ、じゃあまあメモをまとめることをしますということを言って、まあ出したのが、昨日なんですけど、ちょっとバタいろんなことで学校のことでバタバタしてるんでなかなかその文章にならなかったんですけど、昨日それを渡したという感じです。桂さんかなので、コロナの期間にね、すごいもっと今より自粛が厳しかった期間に家にもいながら、ある意味いながら書いたトラベログというか紀行文っていうようなコンセプト で、ね、やっぱり先ほどからの伊藤さんのお話聞いてても、これも私昨日読んですごい面白かったんですけど、でも面白いものってそもそも制作方法がまずからコンセプトがあったりとか、得意であったりして面白いんだなっていうのが、そういう意味ではね、さっきね、ひろみさんがね、作為がどうのこうのみたいな話あったけど、これね、作為しかないんです。つまり妄想ですからね、ほぼ見て書いてるんですけど、ほぼね妄想なんですよ。たまに通る人が多分こういう人だろうみたいな、とかこういう人だといいなみたいな、要するにその文章をまとめる時のこうキャラクターとして勝手に仕立ててるんですよね。だから、僕はそこを歩いてないわけですし、この歩いてる人がこういう人だとなんかいいなっていうね、そういうそのキャラ作りみたいなものを勝手にして書いてるんですね。なんか桂さん談笑集なんですよね、これ短い。そうです、これなんか一編読んでいただけたりしません？せっかくなのでみんな読んでるので、ああ伊藤さんに朗読を聞いていただき、もしかしたらこの語を直した方が今先生モードになってくださってる。あ、ひろみさんから指導を受けられる。今そういう時間になってるのでお願いします。はい。ちょっと待ってください、ね。すごい無茶ぶりで。あ、僕ちょっとそれ出ないで、はい。はい、何読みますかね。はい、ちょっと読んでいただき、そうですね、ロケーションと、ダブリン、アイルランド。ストールシステムは長い廊下のようなホールを作る。長手のホールとボールド屋根に導かれた地の厚みは加算無限に突入する。図書館をめぐる無限の種類を数多の人々が計算を超えて試作する。無意味な文字列と格闘することは本当に徒労なのだろうか。そもそも無意味な文字列は文字の集合なのか。司書の仕事とは本という有限集合 に獲得しながら無限の六角形のどこかにある本を求めて旅をすることだ。到達地などのない旅。ボルヘス数は183万4097桁の数字になるという。神秘主義者たちは降伏するだろうか。ハドソン川ニューヨーク州。1985年、内田裕也はハドソン川をスーツ姿で禁欲的な動物のように泳いでいた。生きてる証だということだったらしい。それにしても川なのにあんなに波が荒かったのか、今となっては知る由もないけれど、着衣水泳の難しさを考えればさすがの生きた証。ニュージャージー州とニューヨーク州との境界でもあるハドソン川は静寂のマンハッタンを広範囲に抱えて不気味だ。どちらかというと満腹な感じでもある。ここに内田裕也の飢餓感は似合わない。なるほど、内田裕也&ザ・タイガースだったのに内田裕也だけ解雇されてザ・タイガースとなって大人気になったこともうなずける。飢餓感はテレビには必要なかったのだ。画面はいつも残酷だ。どんなに生きた証を示しても一方的にアスペクト比の中に現実を収めてしまう。川面も桟橋も、桟橋の先端でマンハッタンを見つめていてほしいぞ内田裕也。長崎日本。降り出した雨で見通しが悪い。見通しの悪さは夜になってさらにひどくなる。テティス、マリア、マソたち、女神たちの行方が分からなくなる。苦難に陥った神々の救済者、あるいは保護者としての女神の到来が待望される。でもや署名運動、あるいはロビー活動や記念式典でも見通しの悪さを乗り越えて新たな視界を獲得することは難しい。傷も平和もはっきりと手に取って見ることなどできない。
女神の橋の下を海の女王がマサのように入港する日は来るのだろうか。まあこの3編ぐらいで、はい。桂さん朗読とか珍しいですよね。はい、珍しいです。すごい貴重な、ありがとうございます。いや、この間自分のね、今授業でですね、僕 の, この表現のエチカを、初めて自分 の, 書いた本を教科書にして授業やってるんですけど、輪読の形式でゼミ形式でやってるんですけど、あるグループで分けてやってるんだけど、あるグループが音読したっていうんですよ、これを。おお、すごいなと。ああこれね、うん、音読しながらなんか輪行したっていうのを聞いて、ああまあそういうこともまあ今あるのかなと思って、まあ今スイッチを入れて読んでみました。ありがとうございます。うん、これはちょっとだけ補足しておくと、僕にとってはちょっとおこがましいですけど、パサージュ論のつもりで、ベンヤミンのパサージュ論のつもりで書いてます。それともう一つは、僕はアーカイブとか図書館とかっていうのを専門にしてきて、どちらかというとそのキリスト教、キリスト教ルネサンス的な、いわゆるその、アーカイブとか図書館とか、いわゆるコレクション論みたいなものにずっとこう引きずられてきたんですけど、で、あらゆるこうなんていうかな、そういう、地の体系みたいなものが、キリスト教ルネサンス世界でこう支配されてる中で、僕はパサージュ論っていうそのいわゆる断章の集まりがそれに対するちょっと抵抗だったんじゃないかっていうふうにベンヤミンが行った、要するに抵抗だったんじゃないかっていう気が、していて、ずっとその、ある種の憧れがあったんですね。で、その時にライブカメラを見ている時に、僕はもうパッとパサージュ論が思い立って、これは自分にとっては少し、続けてみたい、こう、なんていうか、個人的なプロジェクトだっていうような気がして、今3ヶ月ぐらい、たまに今はもうポツポツ人が出だしたライブカメラをまた見て、で観察して、メモなどを取って、ちょっと同じところも2度書くみたいなこともしてみたいなっていうふうに思ってます。ここに長崎とかハドソン川とかありますけど、今ちょっと人の姿が見え始めてるので、全くいなかった時とちょっとまた違うことを思いつくと思って、それをまた同じところも2度3度やってみたいなっていうふうに思ってます、これが本当に気候部分かどうかまたね、その辺も含めて、蟹江君とかヒロミさんにアドバイスをもらいたいなと思いますが、僕にとってこれは完全にトラベログだというふうに思ってるんですね。ベンヤミンがパサージュで遊歩者って言ってたっていうことと、ほぼおこがましいですけど、同じ気持ちで今やってます。散歩ももちろん僕するんですけど、散歩でね、言葉思い浮かばないんですよ、なんか。あ、そうですか。逆にね、あんまり思い浮かばないんですよ。なんか気持ちいいなとか思ってるひろみさんの書き方としては、先ほどいろいろ教えてくださって、最近作のそのね、山の中歩いたりとかっていうのを道行き屋の中のとか、あれってあれもさっきその、モノレールの窓から写真撮られたって話はされたけど、山歩きは写真撮ってるんですか、後から。植物は撮ってますね。あ、植物を撮って、植物はもう全部撮ってますけど、私知らなくて、パサージュ論今ウィキペディアって読んでました。何なんだろうと思って、はー、でも面白かったんですよ。いや、すいません、元に戻ってしまった、ごめんなさい。で、写真はね、だからそんな形では撮ってますけど、であと物も言わずに前向いて歩いてるんですよね。だからそうね、その時になんか分かってたら分かんないですよね。
なんかね、移動っていうのが、うん、なんかすごく、まあ、そうですね。それと移動っていうのが、うん、まあ、ある意味あの21世紀になって少しあの性格が20世紀的な移動と少し変わってきたような気が当然します、うんうん、どういうふうに、例えば移民とか、うん、はい、いいですねそれは、うん、そういうそのいわゆる人が何か移動するとか、うん、それからあのネットの中で起こってるそのトラフィックですね、うん、要するにあのいわゆるトラフィックっていうのはデータの量ですけど、うん、そういうことも含めて考えなきゃいけないことが20世紀度は変わってきてるような気がする、うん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 、それに伴ってそのトラベログっていうかその人が移動することの記録とかそこで出てきているそのイマジネーションとかそういったものも少し言語化の方法ももうちょっといろいろあのいわゆるバリエーションがあるとこういろんな面白いことが、それは当然あの映像とかあのいわゆるコンテンポラリーアートの世界に当然影響を与えているので、あのそういう作家ももちろん出てきてますし、その移民とか移住とか、そういったことをテーマにしている作家は非常に増えてきてる、うん、そうですね。私もその一人なんだけど、確かにそうですね。それは21世紀だからですか？多分それは大きいと思いますね、うんうん、はいはい、20世紀的なそのいわゆる定住の概念と明らかに21世紀のその定住の概念は違ってきてるんじゃないかっていう気がするので、はい、だからベンヤミンがその要するにパサージ論で有保者っていうことを通じて観察してきた19世紀末的なその定住とか都市の在り方みたいなものとまた違った意味で今その観察が必要になってきてるんじゃないかな、観察とその言語化もしくはその視覚化っていうのがちょっと必要になってきてるんじゃないかなっていう気がしてます。なるほど、面白いですねその指摘は。ベンヤミンっていつ頃の人ですか？もちろん20世紀の真ん中付近の人で。ああ本当だ、うん、はい、そうですね。だからそういうこう、そ特にベンヤミンはの映画とかそういうその複製技術がもたらした芸術みたいなものも非常に関心があったので、うんうん、あのその辺の人たち、それから亡命者みたいなことをいつもあのどっかで頭に入っていたので、うんうん、で亡命っていうものを今またその当時の亡命みたいなものとまたちょっと違ってきてるはずなので、うんうん、ですね。だから、まあ、今伺っててもやっぱり伊藤さんの文学っていうのは21世紀型のね移動とか移民とかの文学って言ってもいいと思うんですよね、うんうん、今ね話聞いててね、これつけ焼き場なんです私はね。だから今こうやって視聴者で誰がいるかなと思ったらヒロがいるんだわ。だからこういうなんかもっとよく知ってる人の前でこんなこと言いたくないんだけどね、あのゼーバルトっていうのにちょっとハマってて私、あのドイツの作家でイギリスにずっと住んでて亡くなったんですけど、ゼーバルトの手法っていうのは写真撮ってそこを、うん、そこから喚起されたものではないと思うんですけど、別に話はあるんだけど、写真があってそれをこうなんかこう引っかかりながら次に行くみたいなのが似てません？なんかすごくやり口が、うん、今のあの桂さんのやってることと、はい、あの僕はあの複製技術にしか逆に言えば興味がないので、うんあの複製技術でやっぱりの中で、何ができるかっていう、何が表現できるかっていうことをずっと考えてきたので、それはもちろんその印刷も複製技術だというふうにもちろん思ってますけど、要するに複製技術の中で人間がどんな表現ができるのかっていうことをずっと考えてきたので、あのそこをやっぱりもう少しね、このなんか同時代に向かうその態度としてちょっと自分もこう考えてみたいなと思ってこういうことやってるんですけど、うん、なるほどね。なんかそれを考えないとダメなんだろうな。私なんて私の考えてる移動っていうのはもう本当に中世からあんまり変わってないような気がする、そういう意味だと。あ
なんか中世の道行きっていうのを自分でどうやって考えていくかみたいな風にして考えてきたもんですから、いやーなるほどね、勉強になりました。それと僕はね、あの吟遊詩人っていうそのなんていうかな、ある意味でのこう、うん、あの歩いて、何かを観察して、でそれをこう言葉にしていくっていう、うん、その吟遊詩人の在り方みたいなものもとても憧れてはいるんですよ。ただ今の、まあ、僕がやっぱり少しね、それをこうなんていうか、懐かしむようにそれをなぞるっていうことに関しては僕はあんまり興味がないっていうか、それを僕がやることではないと思うし、なんかもう少しなんか ここで、いわゆる本の形式とか、いわゆるその、アウトプットの仕方も含めてもうちょっとなんか考えられたらいいかなと思って、うんうん、考え方からすでにもうちょっと吟遊詩人的なものをむしろ排除して考えるようにしてるんですけどね。今言っている吟遊詩人って何ですか？いやだから実際にこう、こう渡り歩いて、でその実際に見たものを観察して、うん、記述していくっていうようなみたいなもの、それはまあ特に今中世っていうお話あったけど、昔の要するにその博物学者も実はそういう吟遊詩人的なものを持ってたわけですよね。要するに、パトロンからお金をもらって、例えばどっかに行って、何かを植物とか何かを採集しながら、それにこう書き留めていってっていうようなことを、まあ、ある種、記録していった人たちのことを、まあ、記憶術っていうふうにまとめたのが、まあ、イエーツなわけですね。で、そのイエーツみたいな人たちの、僕は、持っているその歴史的なその厚みみたいなものに対しては、ものすごく憧れもあるし、それから、もちろん、尊敬もしてるんですけど、まあ、これいつまでこうなのっていうのは、実はその本っていうものを考えながら、暮らしてるとですね、本の存在感がやっぱりここのところに来て変わってきてるような気がしてるんですね、うん、でそれは今の学生たちを見てても、僕らが、接していた最初にこう原体験として接した本と、今彼らが、接している本の在り方っていうのも、大きく違っている。なので、メディアとか一括りに、まあ、してもいいんですけど、その、ある表現の媒体を考える時にも、その背景にある、まあ、そのイエーツ的なその記憶術みたいなものもレスペクトしつつもう一回見直してみたいなっていう気もちょっとしてる、うん、まあ、だからこれイエーツの伝言っていうタイトルをつけてるんですけど、僕はちょっと思いつきで、まあ、今話思いつきでやり始めたことをわざわざ説明するっていうのも初めてなので、説明になってるかどうかわかんないんですけど、まあそんな感じです、僕がやってることは。なんか引いちゃったよ。いやいや、面白いですね。なんかだから本当トラベローグの方法として結構ひろみさんと桂さん、今回なんかある意味真逆な一歩も外に出ずやるみたいなのと、なんか山を歩きながらみたいな、ひろみさんの方法ってそのなんか並走していくのかなという感じもしますし、でそう、その移動っていうことは本当にひろみさんの文学の一つも中心だと思うんですけど、そう今、ね、移動がストップされている状況の中、冒頭にねその話ちょっとされたと思うんですけど、ひろみさんの書くものって変わってくるんでしょうかね、今このね、とかひろみさんにとっての旅とか気候とかトラベローグっていうものもどうなっていくんでしょう。
分かんないですよね。書いてるときはなんか夢中で書いてるわけだから。ただ私がずっとこのところこだわってきた移動とかその気候トラベログ、あのカニエさんたちの言葉を使えばそうなるんだけど、私的に言ったら道行きなんですよそれは。でそれはどこから来てるのかって言ったら、そのさっき中世って言葉出したんですけどね、実は日本の中世なんですね。あの石器節にある道行き、能にある道行き、それからジョルルにある道行きで、その中でも道、あの石器節なんです、うん、なるほど。でそれは何かというと、ジョルルでまあ道行きっていうのはよく言われてますよね、有名ですよね。でそれは死に向かうじゃないですか、うん、心中するためにするね。ただ私が一番好きだったものが文芸が石器節 で、これは生き延びるためにとにかく動くっていう感じなんですよ。生き延びて蘇るために道行きをするっていうかね。だから道行きの意味っていうのは私にとっては本当にそこなんですね。でまたそういうふうに考えてると、死に向かう道行きもあるし、あるいはそれも自分から死ぬため自殺するための道行きっていうのもあるけど、本当に老いて死ぬための道行きもあるし、本当になんか全て道行きのような気がして、で移動っていうか体を動かすみたいな。でね、それがね、私自身の体験を言うと、私35ぐらいの時にもう本当にあれだったんですよ。鬱になってもう死にそうになってたんですよね。でその時に切った仕事全部受けてたの、朗読の。でもう当時はもう全然詞書けてなかったから、昔の詞を持っていくわけですよ。で朗読するの、また次行くの、でまた次行くのって、河原アレクサの状態になったんですよ私が。でそれ何のためにやったのかなと思うと、なんかね、とにかく一瞬でもここに止まっていたら死ぬから、少しでも前に行くっていう、そのための道行きだったような気がして、でそれが自分を救ったんだなって思ったんですよね、うん、で説教節の道行きってのはそうなんじゃないかっていう、どっかでねハッと気がついて、でアカデミックな考えじゃないですよこれは、もう本当に詩人の直感みたいな感じでね、あだからやってるんだって思ったの。それから私は説教節っていうのにこだわり始めたんですね。うん、だからそれをなんか私は学生にも教えたくてしょうがないのね。これ読んどいたらこれから先だって、私が今見てる学生たちってどうしても今学生のことしか頭にないもんで、で学生たちね、今20歳ぐらいでしょ。でこれから80年か70年か生きますよね。その自殺する子も出てくるしね。で鬱になってなんかもう日もさっちもいかなくなる子もいる。でそして、うん、離婚したりなんとか依存になって苦しむ子もいる。で人生ってもうそうだったし、この子たちもそうだなと思う。でその時に道行きっていうのを知ってれば、体を動かしてなんとか自分を救っていけるんじゃないかと思って、でその時に飛行機が乗れるとかどっかに行ける行けないっていうのはどうでもいいと思う。なんか自分を見てればいいんじゃないかって、それも道行きなんじゃないか、で私が動かなくて周りで猫が動いてたらこれも道行きなんじゃないかって、猫がこっちの部屋から向こうの部屋に行くだけで道行きなんじゃないか、あるいは猫が成長してるのを見るのも道行きなんじゃないか、それを見つめてる犬の目を見るのも道行きかもしれない、花が開くのも道行きかもしれない、季節が変わるのも道行きかもしれないっていうふうに思うと何度も道行きになっちゃうんですけどね、うん、うん、なんかそんなことを感じました。道行きっていうこう、うん、なんていうかある種の観念みたいなものは、うん、いつ頃からこう革新的にこうなんかのなんか作品がきっかけになったりしたんですか。え、私が、うん、説教節ですよ。あ、説教節ですか、うん、やっぱり、うん、でもそのものとしてはもう本当に古事記の時代からありますよね、うん、こうほら大和武尊なんかを旅していくでしょ、うん、はいはい、でそれからあの大国主の奥さんの詩が素晴らしいのがあるんだけど、あれもねなんかこう移動するんですよ。移動していって移動していって、あなたは移動していくけど私は移動しませんからみたいな。で移動してない文学っていうのもあって、それはそれでなんか私好きなんだけど、うん、なんだろう、 あれとかね、なんだっけな、シャウンド・アンダーソンとかね、
なんかそんなのは移動してない。でもなんか周りでいろんなものが、はい、わかんない、なんだろうな、なんか私の移動っていう感覚っていうのはあんまり大きすぎて広すぎて本当に雑白なんですけど、なんかすいませんね、まとまってなくて私。いや、あの本当今ね、道行きについて話してくださったの、もうそれそのまま書き起こせば詩になっちゃうようなというか詩の朗読をさせていただいているような感じで、あの大変ありがとう、すごい良かったの道行き屋の中に道行き屋ってやっぱりリフレインされる部分がありましたよね。どこだったっけ。ありましたっけ。ありますよ、うん、あら、うん、誰か覚えてる。あ、そっか、カーラ・アレクサにも道行き屋って言葉が出てくると今ね、うん、あ、そっか、道行き屋っていう一編があったんだっけ。あ、道行きっていう一編がカーラ・アレクサにあるんで、今ね会場からねリクエストが、はいはいはい、それ読んでいただいたりできますか。これは一番読めるとこなんですよ。これか、道行きって朗読のために書いてみたいなやつで、ちょっと待ってね。弟を温泉に入れてやりたい、皮膚病によく効く温泉があるそうだと母が言い出したものだから、ついでに死んだ父も死んだ犬も入れてやるかと私たちは行くことに決めた。何もかもそのままに放り出して、食べたものも着たものも濡れたタオルなんかもそのままにして、ぜいぜいあえぐ弟だけ後部座席に寝かせてやって、それから他の小さい妹や着替えや死骸たちや犬たちやビニール袋や枕や食べるものを飲み水も植木鉢まで一緒くたに詰め込んで出発した。それはどこにあるのと助手席に座って行く手を見つめたのは私で、聞いた話では山の向こうと言いながら運転をしたのは母だった。その温泉は立ちどころに治る温泉、ゆっくり浸かり毛穴を開き赤も落としてすっかりふやけて、湿疹も水ぶくれも飛び火もタムシも皮膚炎も感染症もアトピーもアレルギーも死骸も死も死ぬことも死んじゃったことも立ちどころに治る温泉、また行きたいと思う場所、とりあえず目の前にある山の向こうに行ってみようと母が言った。車の後部座席は物でいっぱい、足の踏み場もないくらい、足の踏み場なんてもともとない古くてガタガタの車に詰め込んだものは、物やらゴミやら食べ物やら人やら犬やら死骸やらぎっしり詰まって犬臭くて刺繍もして、弟は後部座席でぜいぜいあい、妹は時々思い出したように泣きわめいて、置いてきたものがあるというのだ、引き返してくれ、置いてきたものがあるというのだ、引き返せない。行くばかりだ。あの Y 字路を過ぎればトロクではないか、黒髪ではないか、古海ではないか、上行寺の交差点内つぶいを抜けて瀬戸高越えて向こうに行ったらいいのではないか。ジャクシンさんのクスノキまでの道は知っている。ジャクシンさんのクスノキが見えたところの三叉路を右に曲がる。ジャクシンさんのクスノキの大きすぎる小杖が見える。ここから見てもこんなに大きいのだから、木の下で見上げたら宇宙を覆い隠すだろう。手前にトラクターと軽トラックしか通らないような道がある。三叉路を右へ曲がる。それから小さな石橋がある。それを渡る。また三叉路に出る。直進する。直進する。道は上り、両側はみかん畑が続く。みかん畑が切れて山道になる。昼なお暗い照葉樹の森の中を道がくねる、道がくねる、崖に迫る、また離れるってなところで、まだ続きます。道行きは。ありがとうございます。ありがとうございました。すごい見事にまとめてくださってありがとうございます。今日すごい締める方向に向かいますけど、だんだん贅沢な道行きで、今日たくさんの人がねこの向こうで見てくださってるんだけど、うん、なんかお茶の間でこんなにねいい朗読をたっぷり聞かせていただくっていう機会もなかなかないかと思うので、なんかオンラインでねひろみさんさっきおっしゃってたけど、やっぱ空気感っていうのがあるから、そこがね欠けてしまうのはやりづらかったと思うんですけども、でもねすごいひろみさん読むとやっぱ空気が回って、このオンラインでも大変ねここの会場も盛り上がってますし、お茶の間の皆さんも盛り上がってる
そういうわけで早稲田の、後期の短視系文学論は道行きについてです。で、あの生徒の皆さんだそうです。で、何人もいるんで、で、大体日本の古典の、説教節の浄瑠璃や落語あたりを使いながら道行きっていうのは何なのかっていうことを考えていこうかなと思ってます。はい、だそうです。それで我々はねトラベローグっていう言葉で呼んでるんだけど、もうかなりそこが被っていることが今回ねよく分かってお話。超同じじゃん。そうなんですよね。うん、で、ひろみさんのやられてることも、まあ、完全メディアアートみたいなことをもう何年、ね、十年前からやられて、その先端をやられてたことというのが今日改めて明らかになったなという気がいたします。本当にすごいね、あのいろんなことを教えていただきました。ありがとうございます。いや、ありがとうございます本当に。いや、でですね、じゃあ、あ、なんかね肝心のというかね、あのなんかちょいちょい話に出てきていたこの宣伝もさせてもらっている、今回その私がねここのラムアソシエーションというところで気候分プロジェクトだから、私これ道行きプロジェクトっていう名前に本当はすればよかったんですけど、あの気候分トラベローグ道行きの文章をこのメンバーで16人で原稿を集めて作らせていただいたんですね。それをちょっとあのひろみさんにも送らせていただくので、あの宣伝をさせてください。ね、なんか出てくるのかな、箱とか。あ、はい、あ、じゃあともこさんが、あの、うん、あ、これですね、はい。ね、タイトルが Voyage Voyage in the Box 足踏み背景 Maybe あるいは旅の了解というんですが、これもなんかあのメンバーのみんながあのどんなタイトル16人で何せ書いてるので、なんかタイトル案なんかあるってあのみんなに聞いて、出てきたもの全部もう一個も捨てないでつなぎ合わせたタイトル、まあ、考えた中でもひろみさんがその植物の名前羅列したのとかに影響を受けてるのかもって後で私ふと気づいて、そうなんか呪文みたいなタイトルになりました。もう完全私これひろみさんの影響を受けてたそんなタイトルの Voyage Voyage in the Box 足踏み背景 Maybe あるいは旅の了解という、これすごいそうして変わった本で、ちょっとねまた今日の皆さんを振り返りつつなんだけど、ね、朝倉さんのってさ、どんな、さっき読んでくれたのがその原稿なんだけど、どんなデザインになってます？で、この本のすごいのは16名の執筆者が結局ね一冊の本に束ねたら面白くないみたいになって、もうみんなの個性そのままに、あのもう全員自分でレイアウトしてデザインもして持ってこいという、結構あのタフなタスクを課して、あ、これがさっきの朝倉さんのテキストです、自分でデザインもしてくれて、あの旅行カバンとかにつくタグみたいなのをイメージして、でさっき冒頭に読んでくれた朝倉さんの文章が、ヨーロッパに旅行した時に日記のようにして、まるでなんか三等価のような一行紙みたいなのを書いていたんですけど、まあ、それがそれに付随する日記みたいなテキストと一行紙、一行紙の方があのその単語帳みたいな旅行のタグをイメージした裏見せてくれる、うん、に一行あって、でなんかおまけみたいについてるそのダーっていう長いレイアウトの庭、それを書いたのがトラベローグとしての日記みたいな三分子みたいなものが載っていますみたいな感じで、でゾエさん後ろのゾエさん見せて、ゾエさんのがまたね凄まじくてさっきそのフランス語とね3カ国語で読んでくれたんですけど、それはあの和と字本見えるかな、糸が和製本を彼女手作りでやっていて、さらにその部分がフランス層なんです。つまり彼女がフランス語で読んだのとあの日本語でやったのに呼応するように、フランスの製本と和と字本の製本をあの掛け合わせたもので、中身もバイリンガルでフランス語と日本語と、一部そのさっき何語だっけ、ゾエさん、ん、八重語か、八重語っていう島の言葉と3つの言葉で書かれていて、であの読者はそれをペーパーナイフでガガガって切り裂きながら読んでいくという、それが彼女の作品で、もう写真とかも彼女も撮られてるんで、その写真集みたいに見えるところを
ペーパーナイフで切り裂くとバイリンガルのテキストが中に出てくるみたいなデザインを作ってくれています。あと青柳さんはどんなのですか？見せて。あ、そこそうだね、はい、うん、こっち来い、うん、あ、出てきた、あ、来た来た、うん、僕の顔でこれ道行きが、うん、ではさっきのそのね話してくれた藤塚っていうモチーフに合わせて立つのかなこれね、うん、中のがこうや写真の間にテキストがあってこれをあの山みたいにして飾写真インスタレーションみたいに飾っておけるみたいなデザインレイアウトということです。あとありがとうございます。だからモチーフも藤塚の道行きの途中で撮った写真なのかなとのことです。その写真と組み合わせたものがあったり、あとあ、木村さん、あと本人がいる木村さんのさっき読んでくださったそのねテキストが見せて、なんかポスターサイズで後ろがこれもまたね写真でちょっと光の具合で見づらいかな、それ何の写真ですか木村さん？あ、マスクが、うん、あ、すいません、はい、はい、あ、はい、はい、そうですね、ポスターサイズで裏は雲の写真、空の写真になってるんで、まあ、これを部屋に貼っていただいてもいいですしみたいな感じです、うん、はい、なんかなのでその文章っていうレイヤーがまずあって、そこからそれどんな形で見せると新鮮に響くかなとかいうこともみんなでディスカッションとかしながら一生懸命考えて、 あともう一つその後ろの柳川さん、あ、すごい、柳川さん大丈夫、あ、うん、あ、そうだ、あとね他にもアドモーニング見せて、うん、アドモーニング、それなんかいろんな実験をしながら書いてるし、新聞の新しい形態の、ゾエさんどんな実験をそれしてるか簡単にその説明して、どんな書き方、制作方法、桂さんがその前に言ってたようにロックダウンの時にどういうふうに自分の環境を記録する、記録ができるのかなっていう最初は4人でそれについて考えて、で今はラムの研修生、新しい研修生が来て9人ぐらいになって、で各パフォーマンスをしながら自分たちがなんか 歩きながら、詩を書く、テキストを書く、見たもの感じたものを書いてみて、でなんかダンスノテーションとかサウンドスケープの書き方、記録 のやり方について考えて、そういうふうに新聞みたいなものを作ってます。例えばどんな書き方をしたの？例えば例えば大和由香さんがやったのはアリに、アリのために蜂蜜で、詩を書いて、テキストを書いて、でアリに読みもらって、それを映像を撮って写真を新聞の中に載せて、すごく面白い詩を書かせた。あとなんか道路にすごい細長い紙で書いたとかあったよね。それ教えて。本当に来たの？アリ、アリ本当に、アリ来た、うん、美味しかったみたい。アリに詩の助手をさせ、アリと一緒に詩を書いたみたいな感じ。ないんですけど、長い文章もある。それも大和さんと土本さんもやってみたのは、あとは私もすごく長いロールで歩きながら記録してみて、ありがとうございます。そうですね、ロールは首にロール紙を巻いて、そう、ロール紙を巻いて歩きながらそれを書くの、線で、ね、こんな感じ難しかったんですけど、記録の実験っていうか、うん、アドモーニングスのコレクティブに、うん、そんななんか実験的な書き方を
うん、されているとのことで、うん、面白いね。そう、こういった感じでなんかどんな風な見せ方、ひろみさんのもあれですよね、毎回菊池信義さんのね想定で道行き屋も相当表紙も変わってればレイアウトもすごいですよね。これどうなってるんですか、このレイアウトは。あ、音がひろみさん全部菊池さんですよ。なんか私はもう菊池さんにお任せで、菊池さんのことをものすごく、信頼してて、もう本当にお任せなんですよね。で、うん、私は自分は全く興味がないんですアート的にやるっていうことに、もうとにかくテキストが読めればいいみたいな、でそういうこと、うん、でもなんかね、蟹江さんのこの新しいやつね、あ、はいはい、ありがとうございます。ね、すごく表紙もいいんだけど、面白かったのがね、この横書きが入ってるんですよね。うん。なんで？あ、でもね、横書きが入るっていうのは割と今の若手のトレンドでもあって、最果てたひさんとかもね、うん、やってますしね。やっぱりほら、最初にまず横書きで原稿パソコンで書くから、そうなんですよ。で今ね、うん、これインカレポエトリーなんですよ。あ、はいはい、私たちが、早稲田だけじゃなくて慶応とか、今どこの大学が入ってんだろう、とにかくいろんなとこの大学がね、いっぱい、もうこんな分厚くなっちゃってそんな厚くなりました、うん、でフェリス、関東学院、立正、文教、名古屋芸術、京都芸術、立教、愛知、淑徳、埼玉、国学院、慶応に合わせたっていう形で、でこれを作るときに、とにかく詩人たちがもう本当に激論を戦わせたのは、詩は盾じゃないかってことなんですよね。でほとんど盾なんですけど、でところがその学生と話すと今みたいな話で、みんな最初から横書きで書いてる、私は論破されてるんですよ、学生に。で学生見てると、これはもう絶対横書きじゃないとダメだなみたいな詩を書くわけ、うん、文化違うんだと思わないといけないと思って、それで早稲田だけ横書きなんですよ、いくつか。あでもうね、もう私たちみたいなシニアのね、詩人たちが悩んで、こうやって横書きでやったんですよ、うん、でそれで麻吹さんこれ作ってるから、うん、その後ろにね、早稲田に集めてもらって、で早稲田の中でも横書きの子たちがこうやってこう出してくるわけね、うん、でこの子たちの詩を読んでると、もうこれ横書きじゃなくちゃダメなんですよと思うのね、うん、だからもうね、うん、変わっていくんだろうな。この人なんて英語と詩、日本語でね、こう両方と使って書いてるんですよね、うん、で次の人はね、これはね、本人はね、もしかしたら横書き縦書きでもいいって言ってたの。でも面白い意見が小池正彦さんから出て、この詩は縦書きだったらよくある陳腐なギンズバーグみたいなのの真似みたいに見えるでも横書きにすると、なんでこれこういうふうにつながっていくのかっていうのがよくわかるっていうのね。だからもう私もこれ見て、もうこれやっぱり横書きなんじゃないかっていうん で、あともう一つは、なんだっけ、ラップみたいに書いてるしね。でもう一人はとにかく英語で育った子だから英語が使いたいっていうのがあって、だからいや大変だったんですよね、これやるのに。でこうどういうふうにこう組んだらいいのかって、横書きは後ろから組んで、縦書きは前から組んでっていう感じだったんですよね。だからなんかすごく面白いところに私たちは今いてね、私なんて縦書きじゃなかったら読めないんですよ。さっき送ってもらったカズラさんのやつでも、私全部コピペして縦書きに直してみた。こう見えても私65ですの65ですから、もう縦書きじゃなくちゃ読めないんですの。でも学生のやつも全部いちいち全部縦書きにしてるのね。でも学生には私はエンカレッジしたいの、横書きでいいんじゃないかって。だからまあ難しいとこですね、本当に。私この間すごく面白い本買ったのに、それが横書きだったから読めてないのよね、まだこれ把握できないでしょ、こういうふうに。
どうしよう、我々のもちょっと横書きが多いから縦書き増やさないと今から修正します。でひろみさん、そのインカレポエトリー最新号はもう出てるんですか、うん、それも宣伝してください。今日でどうやって皆さんが手に入れたらいいのか私全然わかんないんですけど、7月堂っていうところが売ってるので、はいはい、多分そこが一番早いと思うんで、今ほらコロナだから、うん、早稲田に送ってもらったのはいいんだけど、うん、私は熊本だし、うん、で今、うん、学生たちの間ネットワーク作って、うん、手渡しするやつ、うん、で送るやつ、そして、うん、なんとかペイでもって私のところにお金を郵送料だけでもらうから、うん、送り込んでくるやつとかってなんかいろいろと決めてあるの、うん、販売もね、ここでもよかった、ね、ここの本屋さんもぜひ、うん、ぜひ話しておきます、うん、ぜひぜひお願いします。あすごい。でも我々でインカレ蔵書っていうのも出てて、はい、あの詩人たち続々誕生しております。で早稲田は小島日和が最初の本が、この辺にあったんだ、ちょっと待ってん、いやなんかまた探してるぞ、いやないわ、道行きです、水際っていうのがすごくいいのができたんだけど、なんか、うん、この間片付けてね、まあ、よろしくです。インカレポエトリとかのインカレポエトリ草書ですよね、うん、とかで検索していただくと、はい、わかると思うので皆さんお願いしますというので、そう我々の方もだから同じようなことをねある意味やっていて、でうちはやっぱ映像研究家なのでそういうあのビジュアル的なところに皆さんこだわっちゃって大変なことになっていて、うん、でこれ私たちの方はね販売を しないんですよ。どういう方法かというと、かといってあげる配るわけでもなくて、ちょっと特殊な方法でこの気候本プロジェクトに読者の方も参加してもらうという形でその続けます。この、イベントの告知サイトからリンクがつながっているんですけども、あそれですね、そう気候文アンソロジー、アンドユープロジェクトっていうのを、あこれさっきのでです、よろしく、水着は、うん、小島日和さんの刺繍、うん、綺麗ですね。あで私たちのはどういうふうに入手していただくかというと、原稿募集ということを今日の、このイベントのサイトからもリンクがつながっているんですので、ぜひ見てほしいんですけども、そこから And You プロジェクトと名付けて、つまりあなたも気候文をの執筆者になってくださいという呼びかけを、今日からかな開始します。これがもうなんかだから原稿募集で、私がなんかある意味ひろみさんに10年前にやっていただいた選者みたいなことを今回ディレクターと一緒にやらせていただくんですけども、で気候文というテーマで文章を送っていただいて、審査というかな、選考を通った、最大50名、たった50名なんです。すごい和とじ本とか凝ったことやりすぎていて大変なので、50名の方にこれが配本される。でこの配本の仕方が今見ていただいたように各々が作ったものが16名20冊に分かれてるんですけど、それが全部で3つの便で郵便で送られてくるという、配布方法になっていて、でその3番目の便で、原稿募集で送っていただいた原稿も冊子としてまとめられて、皆さんのところに戻ってくるというようなプロジェクトになっています。でまあ、せっかく来てくれて、これデザインをしてくれたのが、柳川さん、ちょっと映ります？そう、全体のあれどこだなんか私はもうアイディアとかをポンポン出して話を広げすぎて大変にしちゃってるだけなんですが、デザインでまとめてくださってる柳川さんという、だから今後菊池さんみたいな偉大なデザイナーになっていくんじゃないかと思ってるんですけど、柳川さんです。であとはうん、
大丈夫かな、まあ、うん、そんなような感じでこのプロジェクトあるので、興味持ってくださった皆さん、ぜひ今日のこのイベントのホームページからこれ詳しく書いてありますので、チェックしていただけたらと思います、うん、あとじゃあこれね、カメラひろみさん、さっきのその青柳さんが書いてくださった今日の道行きの絵によるトラベローグって言っていいかなです。新しいのも今できた？ほうぼう。ひろみさんの絵もある？ああ、演歌の話もありましたね、うん、ひろみさんがさ演歌っておっしゃって、なんか中原中也とかも演歌みたいだなとか思い、すごいいい意味で、うんうんうん、ひろみさんのね焼きそばとかやっぱ超面白かったんですけど、なんかあれとかも聞いててね、ケンジとかも思い出しました。ひろみさんケンジも好きでしょ？大好きですなんかさよくわかんない言語が途中でバッとね、ドイツ語だから、うん、ベランとこだから挟まったりと、うん、そもそも宮沢賢治ってなんかずっと小祝農場とかノートさ首にぶら下げながら、うん、歩きながら詩を書いていて、うん、なんか人も道行きの人だし、うん、ね、そのドキュメンタリー歩くリズムですよね、うん、ね、歩くリズムを、うん、記録した人で、うん、だからすごいひろみさん賢治が好きっていうのも分かる。そこからでもいろんなレイヤーがあってっていうの、今日すごく贅沢な時間で、なんかひろみさんの各時代の詩を結構まんべんなくと言っていいような感じで、その創作の秘密まで暴露していただいていやこんなものは本当の秘密は暴露しませんので大丈夫ですこれまだまだ序の口だったんですかねえ、それだって話しちゃったら商売にならないから。マジですか？じゃあなんかね、最後締めになんか朗読して終わりませんか？誰が？ひろみさんが。え、うん、いやもう長いからいいじゃないですかもうだって私みんな長いんだもの、みんな長いから、なんかあれですよね、もう今日あれオープニングも朗読で終わったから、うん、もうじゃあこれでバッと朗読で終わっちゃいましょうよ。じゃあちょっと待って、これだけね長くてももうものすごい、こっからもうなんか1時間ぐらいやっていただいても大丈夫なんでいやそこまではタンブルウィードはこの時期にカリフォルニアのインターステートを走れば、これ読んでるからその間に皆さんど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 んいなくなってくださいね。それがいい形でしょ。新しい。あ、タンブルウィードはこの時期、あ、その前から読もう。風はゴーゴーと吹いている。台風は太平洋のどこかにある。ぐんぐん北上してきている。明日には九州が暴風域に入るかもしれない。刈り取られて積み上げられてあった草の塊が転がっていって、タンブルウィードみたいだった。タンブルウィードはこの時期にカリフォルニアのインターステートを走れば必ず見られる。一つの種類を指すのではない。いろんな種類の草が熟して乾いて根から離れて、一つ一つがそれぞれのタンブルウィードになる。タンブルウィードになる。それぞれのタンブルウィード、タンブルウィード、タンブルウィード、
タンブル、タンブル、タンブル、タンブルウィードになる。インターは何かと何かをつなぐという意味だ。インターステイトはステイトをつなぐという意味だ。インターステイト5号線がカリフォルニア州の内の前からオレゴン州、ワシントン州をつないでいった。その道を北上し、娘たちの住むオークランドに行き、バークリーに行き、橋を渡ってサンフランシスコに行き、同じ道を何かして帰った。路上でタンブルウィードが道路脇のフェンス際に、まるでまるでまるでなんだろう、まるでまるでなんだろう、今まで一度も見たことのない光景だった。命のなくなったムクロがフェンス際に吹き寄せられて、まるで満潮の波打ち際のように吹き寄せられて、積み上がるそばから崩れ始めて、量も動きも存在もいかにも過剰だった、過剰なのだった、過剰だった、過剰なのだった、過剰に吹き寄せられ、過剰に吹き溜まり、風が吹くと、風なら、絶え間なく吹き続けていたのだったが、次から次へと路上に転がり出ていって、車に引き潰された。そして今、有明海に面した路上で、台風の過剰な風に吹かれて、枯れた草の塊がタンブルウィードとして転がり出し、過剰に路上を走り出し、走る私の車に引き潰されて、バラバラに散らばっていく、行くのだった。おしまいです。どうもありがとうございました。伊藤博美さんでした。今日本当にありがとうございます。どうもありがとうございました。ありがとうございました。カニエさん、カズラさん、ありがとうございました。どうもありがとうございました。で、皆さんありがとうございました。ありがとうございました。じゃあこれで退場いたします。はい、はい、皆さんどうもありがとう。聞いてきてくれた人も、うん、ね、ありがとうございます。長時間お付き合いをいただき、はい、ありがとうございます。あ、すごい、はい、ありがとうございました。はい、伊藤さんのね、新刊とか旧刊とか、あと桂さん、あの、はい、あれ、あれだ、アフタートークもちょっとぐらい、表現のエチカという、うん、うん、よければ買ってください。まあ、僕あんまり芸術論っていうのは今まで、書いてなかったんですけど、初めてまとまった芸術論です。サブタイトルに芸術と社会的な実践を考えるためにってありますけど、まさにそのサブタイトル通り、社会における芸術の役割とか、それから芸術的な実践についてどう考えればいいかっていう論考です。ここ数年で、書いてきたものをまとめました。よければ手に取って、読んでみてください。どうもありがとうございました。蟹江君、どうもありがとうございました。で、桂さんのね、その最新作は今言ったボヤージュの本に入りますので、はい、それちょっとチェックしていただけると。あ、なんか箱あったっけ。どうで、あれ、なんかいい感じなんで、あ、これね、はい、このね、ステッカーが初めに送られてきて、皆さんには箱、好きな箱を、ステッカーが最初に送られてきて、皆さんには箱を用意しておいてもらって、この箱の中に送られてくる、さっき皆さんが見せたのを徐々に集めていってもらうというスタイルになってます。こんなのとかもね、あったりとか、あと何があったか見せてないのか、さっきのね、ゾエさんのフランス層のやつとか見せれてないのあるかな。大体、うん、大体見せれてるかな。うん、まだね、絶賛制作中なんですけど、皆さんぜひ、皆さんもね、今日のお話聞いても、何でも道行きっていうことでしたね、つまりは何でも道行きなので、そんな皆さんの寄稿文、道行き文っていうのを送っていただけたらと。で、このプロジェクトに一緒に参加していただけたらと思います。こんなのが送られてきますよという感じかな。うん、なんか漏れてない。時間オーバーして、時間ね、そう、すいません、時間を結構オーバーしてしまってませんでした。お付き合いいただきどうもありがとうございました。うん、どうもありがとうございました。じゃあそんなような感じかな。スタッフの皆様、スタッフの皆様、ありがとうございます。来てくださった皆様、ありがとうございました。
伊藤さんありがとうございました。